まあ、スラックでいただければ。そうだ。はい。んで、このリンクでこちらで注文。あ、それで。音が出てるのを確認しました。もう流れてんの？まだん？もう流れてんの？まだもう流れてる、もう流れてる、うん、なので、あの、誘導してもらえれば、はい、で、切り替えの準備も OK です。 OK で、それを俺も確かにツイートした。まだ。あれ？なんか4人とか見始めてる。薄いそうなファンなんじゃないですか。そんなやついるかい。今それを流れてんだ。そうそう。ダメだよ。そんなやついるのか。そう言っちゃう。いたね。います。なんでこうなったか説明しておきます。はい。テスト。あ、こういう感じね。4人も見てくれてんの？で、あの、そうだね。今俺モニタリングすらしてないからね。4人見てるってことだよね。すごいすごい。どうもこんにちは。じゃあね、こんばんは。ぜひチャットの方もね、書き込みをお願いいたします。あの、反応ないと僕らやめちゃうかもしれない。そんなことは、今日はね、やることはいっぱい。今日はもうひたすら作業ですから、ひたすら作業の様子をご覧に入れる形になりますので、はい、よろしければ撮ってってください。ちょっと今ツイッターを、はい、じゃあそれを流しましょう。はい、よいしょ。こうやっぱツイート見てくれたら、こっちとか来てくれたりしたら数が増えたりとかするのかな。ねえ、でもなんか着々とあの、あれは増えてる。本当に良かった。面白同人誌バザーだったの、なんだっけ、オモバザハンズだよね。オモバザハンズ、はい、オモバザハンズ、オモバザハンズ、はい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 。ちょっと待ってね。これなんか俺もこっちで配信したらコメントとか見れたりするの？あ、うん、全然見れますよ。んどこで見る？どっちで。あ、だからこれで、あの、さっきの URL 普通に見てくれれば、あ、
増えました。はい。こんばんは。あ、しのぶさん、こんばんは。あ、作業しながら覗いておりますと。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。こちらも作業を始めます。はい、こちらも作業をやりますので。はい。はい。多分、この画面には映ってないと思うんですけど、ここに、山ほど、同人誌が。はい、そうですね。ここに、ちょっと、映しましょうか。せっかくだから、はい、ちょっとこれで。半日かけて開けました。はい、こんな感じで、これ、全部。ちょっとね、あんま近くに寄せると、個人情報が見えるのが怖いんで、あれですけど。こんだけ。どんぐらいあったんでしたっけ？400弱ぐらい。400弱ぐらい。はい。ありますね。ありますね。これを要するに、大まかにジャンルに分けていこうと。はい、そうですね。ジャンル分けを今日はちょっと、やりたい。やりながら、で、面白そうな本をこうピックアップして、まあ、一冊ずつちょっと語っちゃうと、400冊でね。そうそうそう。そう。えげつない時間。えげつない時間、10秒やっても4000秒だから、えらいことになります、ね。それはね、YouTube チャンネル作ったから、そうそうそう。上げる。どんどん上げてきますんで、うん。はい、まあちょっと全部は無理かもしれないけど、ね。いや、全部やれる、やる、やりたい。面白い。めっちゃ面白い。いや、今日、開けてって思ったけど、やっぱ面白いよ。まあ、1個1分ずつぐらいでね。いや、本当に。1サークル1分ずつぐらいでやんないと、俺らが死んじゃうんだけどさ。いやいやいや、はい。すいません。本当は今日、新しいオモバザチャンネルの方で配信予定だったんですけど、ちょっと私のミスと、Google さんとの喧嘩まあ、私のミスもあったんですけど、Google さんと喧嘩しまして、まあ、ちょっと、配信明日からになるんで、はい、明日の作業、まあ、明日作業があった場合には、明日の作業は、そっちのチャンネルからやります。で、なので、概要欄の方に、オモバザチャンネルの URL 出してあるんで、ぜひオモバザチャンネルの登録をお願いいたします。はい、で、ちなみに、もしよろしければカメラとかお好きだったら私の登録もついでに、ただですからね、どっちも。両方登録していただけると助かります。じゃあ、早速やっていきましょう。はい、とりあえずね、本をね、ジャンル分けしたいんですけど、わ、はい、かります。はい。あ、これ、逆にしないといけないの。ミラーにしないといけないのね。はい。出せる？ミラーになってる今、これ。配信してる。あれの状態しかわかんないんだな。はい、出てる。出てる、うん、じゃあこれがミラーになってるけど。はい、これ。そう。こういうジャンル分けであるんですよ。そう。重さのオンラインやった時のね、そう。ジャンル分けなんですね。16ジャンルなんだね。はい。はい。で、これは、順番分けていこうと。そうですね。いう話でね。そう。たぶんこれで収まりきらないというか、収まりきらないとか、その辺をどうやってこう、ジャンルが出来上がっていくのかっていうのを、皆さんに見ていただこうかなっていう話でございます。はい。声にエコーがかかってる。声にエコーがかかってる。これで大丈夫かな。はい。これで多分大丈夫だと。はい。はい。ちょっとごめんなさい。マイク両方かけちゃって。じゃあもうね、時間もないです。はい。じゃあどんどんやっていきましょうか。これ、番組中の方がいいんだよね。番組中に並んでます。はい、はい。はい。じゃあそこからいきます。じゃあまず一冊目。これですね。これね。近く行く？そう。何個か見せるけど。うん。スターバックスの、要するに、ファンブック。ファンブックまで行かないけど、スターバックス好きな人が、要するにその、スターバックスの本を作ってるんですけど、これ全部ね、絵が可愛いんですよ、この。ちょっと見せて。まあ、ちょっとあんまね、中見せるとあれだけど。そうそうそう。あ、本当だ、なんかいいな。これ女子っぽいね。そう。あ、ごめん、男性だったらあれだけど。すごい女子っぽい。あ、いいな。すごい可愛い絵だから。ね。まあ、これもとりあえず食べ物に行くでしょう。そうですね。これ飲食。てか、飲食はね、なんか二つに分かれそうな気すんだよね。そう、飲食。けど分けちゃう。まあいいや。まあいいや、ちょっととりあえずやっていこうか。台湾観光。台湾観光。あ、はいはいはい。これオンラインの時売れた本じゃん。そうですね。名古屋ウォーキング。はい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 。ちょっとじゃあ、これ。これも旅行でしょ。そうだね。これ全部そうかな。台湾旅行、名古屋地下街。これは何だ？名古屋をのんびりウォーキング。だけどこれで言うと。あと、マルタとドバイ。ね。じゃあ、これで言うとね、多分今後出てくるだと思うのは、旅行と散歩って違うじゃん。そうなんだよね。そうそう。これどっちに入れんのっていう。難しいところだよね。ここには旅行散歩になってる。はい、今は旅行散歩。じゃあ、とりあえず旅行散歩で行きましょう。はい、旅行散歩。飲食。はい。じゃあ、ここ、旅行散歩。はいはい。次行きましょう。どんどん行きましょう、どんどん。時間ないからね。はい。時間をかける。今ね、24人の方に見ていただいております。ありがとうございます。どうもどうも。今こっちだけだから。次はね、文房具著者博に行ってきたっていう本と、ちょっと、PNP だけしとこうか。はい。うん。と、こちらは、広島旅行。俺も行ったよ、広島旅行。広島、もう私今年行ってないけど、私も毎年広島には行ってる、山ほど行ってるから。これはあれですよね、もう別れちゃう、ね。これそうだね。これは旅行？旅行だろうね。うん。でもこれ写真的にはさ、飲食っぽいけどさ。けどまあ旅行だね。はい。で、これは文具？
文具ってある？文具って今ないんだよね。雑貨っていうジャンルって今用意してないんだっけ？ないね。なかったんだよね。うん、ジャンル文化社会になるのか、まあ、とりあえずちょっと文具っていうのを。そうだね。新設で。はい。で、次、こうなんだから。これ、全部映していくもう一応。もうザガッと。はい。あー、これね、イゾラドさんね。はい、魚の骨です、ね。はいはいはい。これは何やっぱ動物、どうなんだろう。動物生物生き物生きてない。でも、やっぱそっち系じゃない？文化の気もしない。あー。文化社会の。写真メインだよね。写真メイン。ハゲブダイ、黒目の毛、これは動物系じゃないかな。動物か、一応。うん。じゃあ、こっちに行く。これあれだよね。なんか、大崎の時になんか結構売れたようなイメージがあるんだよね。あの、サブ画面では全体の様子がちゃんと映っております。はい、え、メインこっちになってるの？そう、メインこっち。OK。はい。じゃこれ、どうも。英語も喋れないのに出とれた。あ、これ俺、好きな本ですね。ね。はい。これも難しいんですよね。そうだね。文化なのか、旅行なのか。旅行か。旅行かな？ひとまず。ひとまず旅行だね。はい。これ、著者の方、もしね、見てたら、違うの？俺のはこれだとか、私のこれだっていうのがあったらね、その時言ってください。はい。はい、基本的には、こっちの独断と偏見でやってます。はい、次、俺はね、なんかね、なかなかね、攻撃的な方が順番に来ますよ。そうですね。ブレンドしか頼まない奴は一生飲みたいコーヒーには出会えない。実践と結果編。いいね、タイトルがいいね。はい、まあ、そういう系の本ですかね。デウスエクスマキナ食堂っていう、デウスエクスマキナってね、なんだっけ、物語のさ、結論のやり方だよね、確かね。まあ、こういう。全部神様だってやつだ。まあ、全部やっぱり飲食だよね、これは。そうだね。炭鉱遺産も食べ歩き。デザインも面白いね。そう、この前さ、九州に取材で行ったときにさ、これあったらよかったなと思う。はいはい、これ、ね、食い物か。食い物で行こう。うん。旅行では食い物だよ。食べ歩きって難しいよね。そう、食べ歩きは食べなのか歩きなのかっていうね。で、次は。27人の方に見ていただいて。はい、どんどん。はい。あ、鉄道カレーの本ね、はい。これね、もう、絶対うちのご当地カレーの横に並べる。あ、そうだね。純情キャラクターさん。ご当地カレーの。あれ、この間のあれだっけ、11月の時に出してくれた新刊だよね、これね。あ、そうだったっけ、カレーゾーンのはずだったから。絶対うちのご当地カレーの横に並べる。そうだね。心に誓ってる。で、いっぱいあるんですけど、これすごいよね。要するに近代マージャンとかさ、ああいうのに載ってるマージャン漫画でしょ。そう。こんだけやるシリーズ。すごっ。マージャン漫画でこんだけ描けるってすごくないですか？まあでもマージャン漫画ってすごい一個のジャンルを実は成してるからさ。そうですよね。中学の時はよく読んでたけどな。そうだから。これはね、なかなか面白いと思う。これ何？一応ジャンルは漫画、アニメ、ゲームっていうジャンルになってるけど、純粋な評論なんだよね、これね。あとインタビューだからね。だから文化っちゃあれば文化なんですよね。むずいね。でも漫画研究って言ってから漫画なんじゃないの？とりあえず。てか意外にさ、この漫画アニメゲームのジャンルってうちのイベント少ないんで。意外とね。そうです。で、同じ出展者さんなんですけど、このサンテオレの本っていうのがあるんですけど。サンテオレね。知ってます？知ってますよ。知らなかったんですよ。今日。これ昔、サンテオレって、巣鴨になかったかな。俺、大学の時に。ハンバーガーさんですよね。そう。大学の時になんかサボって行った覚えがあるんだよな、うん。もうあれですよね。飲食ですな。はい。はい。じゃあ次行きますか。どうですか？それですか？なんか意外と行きますね。一サークルでやっぱね、うん、いくつも出てるとね、そう、映像が止まってます。それはわからないんだな。止まってる？流れてる。はい、流れてるっぽい。写真が。こちらの写真。なんかネットが重いっぽいですね。どっちの？こっちの？うん。ちょっと待ってね。はい。よいしょ。あ、でも、出てるか。よいしょ。これ写真集っていうジャンルがあったんだよね。そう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 。写真集は写真集でいいよね。うん。結構難しいのもあるんだよね。そう。写真日和さん、うん、なんかこれなんてなんかカメラのジャンルに入ってる良さそうじゃないですか。あー、ローライ3号のだもんね。これは写真の、まさにカメラのジャンルだよ。
あ、たまに止まります。あ、そうですか。たまに止まる。あ、接続が不安定ですって出ます、出ましたね、こっちもね。マジっすか。5G 飛んでないですか、5G。てか、5G のまずスマホ持ってますし。行っちゃってもいいですかね、どうも。はい。ちょっと、あれ、ここのさ、Wi-Fi のパスってさ、なんだったっけ？パス、けど前使ったのか。いや、俺これ、このパソコン持ってきてないからさ。ドコモに変えた方がいいか。ちょっとドコモに変えようか。ドコモはもう安牌だと思うんだよね。ちょっとなんか、細切れというか。たまに止まったりするらしいです。うん、なんかそうですね。あの、たまに止まるせいか、あの、人が減りました。別にいいっす。はい、続けておきますか。ちょっとあのこれあのめちゃくちゃ止まるようだったらまた教えてください。あの他のいい回線に切り替えますんで、ちょっと現状は大丈夫そうなので続けます。これははいはい、おうシルクロード古代遺跡を訪ねて、まあ旅か歴史か、旅か歴史か旅だよね。でもね、現状だもんね。歴史あるよね。歴史ある。あ、歴史ない。ない。あの一回ジャンルは立てたんだけど該当する本がないからないの。これ要するに前回該当する本だった。文化、社会、歴史。じゃあ文化、社会、歴史にしようか。今回三国志いるからさ。あ、そっか。じゃあ歴史でしょ、これは。歴史か。はい、そうだね。旅じゃないね。旅じゃない、これは歴史。はい、歴史。で、これは何？同じ出展者さんだけど。これは旅かな？石工クルコ。石工クルコってどこだい？シルクロードっぽいっす。あ、じゃあ一応やっぱ連携はしてんだね。けどこれ旅だと思うわ、うん、歴史ではないと思う。これは歴史にしといた方が売れるっていうね、うん、そうだから今回はちょっとね出展者の方がバラけちゃうと思います。そうそう、あのなんでかっていうと、そのサークル単位云々っていうのって一般の方には関係ないんで、一般の方が自分の興味のある本を見つけやすいようにした方がいいんじゃないかというのが、まあ、ちょっと今回のね、はい、考え方です。はい、考え方です。で次同じ出展者さんなんですけど、これちょっと分からないんですよ、僕何の本なの。これあれじゃない、要するにこうほら第五とかそういう感じのもんじゃないの。要はあのほらミルクをこうするみたいなさやつじゃないのかい。なんかその昔の現状報酬があるの常食。いや中はねめっちゃ面白いんですよ。本はめちゃめちゃ面白いんですけど。あ、漫画にも。そう、本はめちゃくちゃ面白いんだけど、ちょっとジャンルに分けるって言われたら、俺何かちょっと分かんなくて。常食。まあ、要するにこの、高僧、お坊さんが食べてたものってことだよね。うん、まあ、飲食より歴史でしょ。歴史だろうね。ね。そうだね。じゃあ歴史に行きましょう。いや、これはすごいな。これ一緒だな。うん、ちゃんと最後は分かりやすく図もねんの。そう。じゃあ歴史で。これ歴史に。はい。はい。で、次は、ああ、はいはいはい。はい。これはうちの。よくね、来てくれてる方ですね。はい。はい、これなんかありましたけど、そういう系。社会か。社会じゃないかな。社会だろうね。あ、こっちか。ああ、そっか。そうだね。ヘルスケアの方に、がいいかもね。俺、ジャンル適当に置いてるから、俺、だんだん分かんなくなってきたんだけど、探さなきゃいけなくなって。うん、で、これはもう食い物だね。おなじみさん。はい。ドンカイさんですね。はい。これは食い物。これは同じの、同じ出店者です。大人の遠足、ちょっと待って、大洗いだ。けど、裏にはすごくご飯乗ってる。あ、でも大洗い行ってるな。これは旅じゃないですか。旅？うん。旅じゃない。あー、難しいな。食べ歩きだな。でしょ。食べ歩きってなんだっけ？さっき悩んだやつです。あ、そうか、そうか。じゃあ、これは食べ歩きの方、要するに飲食の方でいい。食べ、食べ、はい、食べ。食べ。はい。っていう風になってくるんですよ。そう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 。そう。今ね、コメントであるんですけど、あの、結構マルチジャンルの本とかありそう。そうなんですよ。一冊で兼ねてる本とかあって、そう。あの、5月のオンラインの時は、あの、複数ジャンルでね、表示させればよかったんですけど、今回何だったら物理的に並べなきゃいけないから、ちょっとね、その辺はあります。あの、図書司書の人とか、ああそうね、あ本屋さんで働いてる人とか、そうだね、あの、まあ、結局分類にするからね、あの受信法分類のね。いやけど昔これ古本屋でよくやってたんですよ。そうそうそう、あの武田大先生はもともと本屋さんでね、はい、
新刊も扱ってる古本屋だっけ。はい、そうです。はい、で、働いてたと。で、次こちら。はい、これはもう動物だろ。いやけど、それがね、面白同人誌バザールってなんでか知んないけど、タヌキの本出してる人めちゃめちゃいっぱいいるんですよ。そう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 。で、タヌキっていうジャンルが出来上がりつつある。そうそうそうね。謎なんだよ、これ。なんでなの？めっちゃ可愛い。まあ、それ動物だよね。まあ、動物でいいんじゃないですか。はい。え、これさっきの魚の骨も動物にしたんですか？そうです、動物。はい。はい、次行きましょう。次。はい。はい、どうぞ。あ、はい。はい。スパンショですね。絶対これ僕大好き。絶対売れますね、はい、こんなもんね。これガチマヤさんでしょ？そうです。うん。はい。はい、です。ガチマヤさんね、沖縄の方だもんね、確かに、ね。そうですね。で、当然このデブカツシリーズ、はい。デブカツシリーズ。カロリーは美味しさの単位。まさにね。あと、基本的に体に悪いもの美味しいから。あのね、カロリーは正義だって答えてる人もほどいますからね。はい。まあこれは食べ。はい、これはもう食べです。もう決定。はい。ふう美味しそう。そうか、美味しそうです。実際美味しそう。テキストマイニングの本が出てきました。面白いねー。いや、これ面白いと思うんですよ、これ。あの、この後藤、なんだっけ、なんとか事務所さんは、うん、結構その携帯素解析じゃないけど、うん、言葉をこう、なんかめっちゃね、分析するみたいなのが多いんだよ。チラッとだけ見せていいかな、なんか、こんなんですよ。あ、そう、まさにマイニングしてるね、こう。ガチですよ、ガチ、うん。これは文化社会。これは文化社会ですね。はい。じゃあ同じようにこれも文化社会ですよね。そうだね、ツイッターアナリシス。最強のツイッター分析だよ。ああ、すごい。じゃあ、すごい、これ。ファンド、ブック、アナライズ。ちゃんとあれだ、こう、あの、分析のその取得の仕方とかが書いてある。これガチですよね。いや、これだってガチのまさに統計学とかさ、そういうのやってるよ。これ社会、文化。はい。文化、社会、どこですか？文化、社会。文化、社会、まだないの？それは違う、それヘルスケアだ。まだないんじゃない？まだない。文化社会。あ、でも違う。歴史、文化社会、歴史だから。文化社会。あ、じゃあここだ。そうそうそう。はい。はい、次。あ、ありがとうございます。いいねもありがとうございます。いいねをよろしくお願いします。暇だったらいいねをしてください。はい。サバ缶来たか。これ食べ物ですね。これはいいわ。ちょっと腹が来たな。いやーもう。多分これも。パスタソースね。次やばい。次。マジで。次やばい。焼酎ハイボール。焼酎ハイボール。絶対こんなん、ね、しかもさ、しかも宝ってちゃんと書いてある。宝の焼酎ハイボール。俺らね、酒はやらないからね、ネタとしてはね。うん。やりたいけどね、俺は。ずっと言ってるけど、氷結ファンなんだよ。そうそうそう、知ってる知ってる。俺も氷結好きだけど。氷結ファン。まあ、これは食べ物。食べ物。はい、飲食ですね。はい、これも間違いない。はい、はい、次行きましょう。あ、これさっき。あ、これさっきツイートしたやつでしょ、はい、これいいよね、こういうの好き。これやばい。これめちゃめちゃおもろいよ。スマートな言い訳しようね。どうしようかな。俺がやりそうなやつ、遅刻した時にしようかな。待ち合わせ会議に遅刻しそう。あれ今日でしたっけその会議。俺これじゃない。ダイエットと贅沢の狭間って。あ、要するに、自分に対する言い訳。そう。こういうの好き。こういうのいい。あの、これとか、あと村上春樹風文体とか、こういう感じのってね、すごいいいですよね。これ面白い。らしいから。ただこれ何に文学、哲学か。文学か。まあでも文学だよね、もうこれね。まあ文振りに合いそうじゃん。そう、確かに。じゃあ文学でいこうか。はい。あんまりない。これは初めてですか？初めて。文哲は。文哲って言うと文学部哲学家になっちゃう。イェーイ、皆さん、39人ご覧いただいてます。こんにちは。どんどんやっていきますね。どんどんやっていきますよ。面白同人誌バザールよろしく。基本視聴者仕方なんです。すいません。はい。ドン。もうこれ大崎でバーンと弾けた。めちゃめちゃ売れたんですよ、これね。これでも実際いい本よ。いい本だよね。地層ってね、別に地学オタクでなくても、地層はね、ちょっとロマン感じるよね。けどね、俺な、地層みたいなバームクーヘンしか見えないんだけど。それは腹減った。これは、むずいなぁ。地理ってねえもんな、ジャンルにな。けど旅行じゃないもんね。旅行じゃないよ。まあ旅行じゃないよね。まあ歴史と捉えるか。そうすると文化社会歴史なの。文化社会歴史かな。けどなんかサイエンティフィックな気もしません？そうだね。ああ、でもそっちか。そっちだな。サイエンスの方かな。同じサイエンスか。まだないです。ないね。サイエンス。はい。うん。サイエンスな気がする。うん、サイエンスだな。サイエンスな。次。どうあ、電車？電卓。電卓。電車じゃなかった。変な電卓。もうちょっと手前です。手前。はい。どう、はい、何これ面白そう。面白そう。変な電卓研究所。そのままじゃ
いいな、いいな、これ。それはさっきの文具ですね。ああ、いいな、これ。ちょっと、もう、チラ見させていいかな。ほら、すごい。もう、これだけで楽しくなる。はい。うわ、やべえ。これ、面白そう。これ、また同じところ。はい。ペン祭り。そう、ペン祭り。同じことですね。面白いペン。ペン。すごい。要するに、キャラクターグッズだったり、なんか合体してたり、そんないろんなのがあるからね。うん、同じ文具ですね。はいはいはい。さらに、ドーン。鉄道文具。ちょっとどんなの？あいちゃん、電車の。ああ、まさにそうだね。そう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 。ああ。電車のあの、形に押した。いやー、まあ、こういうの大好き。はい、文具。はい。さらにそのままドーン。文房具。そのまんまじゃんっていう。でもちなみにこれ文房具、ボリューム19だよ。え、嘘。あ、本当だ。文房具、ボリューム19。19冊目。すご。はい、これもじゃあ文具。はい、文具で、はい。あの、ハンズで買ってください。はい、はい、次。次。これ、ね、同じ出店者、出店者みたいな。急にまた毛色の変わったのか。鳩のいる街。はい。これ写真集かい、写真集でしょね。動物かい、ね、でも街だからね、写真集だね。別に鳩の生態をあれしたわけじゃないんでしょ。うん。けどそれ言ったら、タヌキの写真集だってそうだよ。そうか。あれ、どれにしたんだっけ、タヌキ。あと動物、動物。じゃあ動物だ。うん、写真集という。まあ、鳩で切ってやるからね。鳩ね。うん、鳩で。けど、まあ、鳩のいる街になってことは街になってくるんですよ。まあ、難しいなぁ。難しいなぁ。あ、こちら。はいはいはい。おんびき屋さんかな、おんびき屋さんですね。文章構成。これね、マジで役に立つから。はい。これは文学の、そうでしょうね。文学でしょうね。そうだよね。文学なかったよね、さっき。あの、言い訳集。はい、言い訳集。あ、でも言い訳集と並んだ面白いし。はい、次。カフェと湯巡り。別府だ。別府。別府いいよね。旅行かな、やっぱり。旅行じゃないか、ちょっと。これね、想定がすごいし、中がめっちゃ綺麗なんですよ。カバーがかわいい。そう。これ、多分売れる。あ、ティールームとかこうやって紹介してんのか。これでもやっぱ、飲食旅どっち食べ歩き、はい、でもやっぱ、なぁ、湯巡り、カフェ巡り。けど、別府が遠いから、やっぱり。やっぱ旅かなぁ。これ多分もうちょっと、多分これが、東京だったら、だったら、あの、食べ歩きだね。と、うん、いうことで、旅で。食べで、食べで。でも、とりあえず想定が可愛い。いいね。想定が可愛い。2回言った。次。想定が可愛いことが想定されます。あ、これね、夕張で。これ俺好きです、これ。あの、前回オンラインの。結構売れたんですよね。そう、あの、割とすぐ売れちゃったんだよね。オンラインの時にね、すごいこう、俺もいいなと思って。まあ、まさにこの錆びれた単行文。これ写真集？これ写、どうだろうね、写真集。難しいとこだね。旅行っちゃ旅行、ね。そう、旅行っちゃ旅行なんだよね。紹介の順序って決まっています？決まってません。開けた順序です。我々が開けて、並べて今番号をつけたんですけど、その順序なので、まあ、ほぼ順不同です。何番に出るかは申し訳ないですけど。はい、わかりません。はい。なんだろう、夕張へ。いや、これ難しいな。難しい、これ難しい。これむずいね。社会っぽくもあるんだよね。ちょっと。そう、参考資料とかにさ、すげえこう、いわゆるこう夕張のね、街がどうなったかみたいなのをね、すごいこう、あれしてるわけよ。だから多分旅行ではないんですよね。なんか、それこそ歴史でもあるし。そう。なんか、だから、ちょっと文化社会っぽいかな。文化社会歴史ですよね。はい。そっち行きましょう。地層とか。地層とか。地層、はい、サイエンス。あ、そう、サイエンス。で、はい、次。で、あ、はいはいはい。手塚監督のやつ、ね。手塚正明監督の。確か、うちで初めてって、ね。そうです、そうです、うちで初めて。あの、面白い同時バトルで同人誌作家デビューをしてた。そうです、そうです、そうです。本人に、手塚本人にロングインタビューされてる。はい、これだから、まあ、映画。特撮とかの人だね。映画特撮。はい、映画特撮。これは初ですね。はい、映画特撮。偏ってます、千葉本。これね、これね、さっきちらっと言ったんですけど、ほんと偏ってるんですよ。マジで。表紙だけ、はい、どう。まあ、落花生はね、千葉の名産なのご存知でしょうけどね。これ、面白いんですよ、けど、なかなか。ね、コピー紙っていうのがなかなかいいですけど。
じゃあほう、ジャンル分け難しいって言ってくれてる人がいるけど、そうなんですよ。やべ、偏ってんな。めっちゃ偏ってるでしょ。偏ってるけど、面白い。面白いでしょ。面白い。これはね、なかなかね。やばいな、これ。こういうの面白いな。知らないこともいっぱいある。あのね、誰得かが半端ない。すごい面白いよ、これ。もうね、この裏表紙のこれだけでも面白いね。駄菓子屋さんの紹介だけでも。これはだからこれをだよ。どこにあるんだって話なんだよ。むずい。おお、まあまあまあ文化か。そうだね、文化っぽいね。千葉の、そうだね、文化だね。文化社会だね。文化社会。はい、それですね。で、こうやってきて、これがどんどんまた細分化されていく。そうそうそう。パターンとしては。千葉人として気になります。あ、そうですね。千葉人。聞きますよね。千葉人、for the people。はい。というわけで、はい。はい、次。この辺は何なんでしょうか。フェイトですね。これ何なの？フェイトってあの、ゲームとか、うん、世界フェイト、そうですね、ステイナイトなんとか。全部、評論ですよね、いわゆるね。おっと、ってだぞ。こっちでは不安定ってなってない。そうだね、評論っぽいね。この辺全部そうですね。ああ、なんかその、ワンピースの、なんか背景を考察したり。俺が作った灰原龍之介さんとか、ああいう感じのやつの本とか。うん、そんなノリのやつ。まああれか、漫画アニメゲームでいいのか。そうだね。さっきこれはもうそうですね、全部漫画アニメゲーム。さっきやった。はい。あの、近代麻雀。近代麻雀以外にも麻雀も漫画あるから。次行きましょう。ああ、もう、はい、はい、はい、これ。これあの、俺、某イベント、うちのイベントで話しかけちゃったんだ、この人。ラズベリーパイで、レトロ PC を遊ぶ。はい、いいですね。これは俺得です。はい、そうですね。この辺全部そうです。はい、もう俺得ですね。もう薄い。あ、やべえ、コモドロ、VRC20 じゃん。すげえ。はい。この辺はもう、向けはあれですね、サイエンスですよね。はいはいはい、そうですね。マジテクノロジーですね。いや、もう、はい、内容気になる方は買って読んでください。一定ですね。はい、買って読んでください。ハンズに行ってください。はい、次。お、ブッダイエス基礎知識欲しいな。さっきのね、紹介した。あの、あれ、セイントお兄さんですね。これね、はい、旧町名を探すか。あ、こういうの好き、こういうの好き。特にあの、東京はね、旧町名消えちゃったり結構してますね。あの、都市伝説的に言われるのが、東条英機は地名を書き換えるのが大好きっていうあの説があってね。これは何？まあ文化社会。文化社会じゃないか。文化社会歴史だから、そのジャンル。これは？これもそうじゃない？あの、旧アパートなんか、うん、感じでしょ？さようなら。あ、そう、同潤会のアパートだね。同潤会アパートってあちこちあったじゃない？それの、なんか、なんかその、要するに、なんか文化住宅の走りみたいなやつで。東京だっけ？わかんない。東京以外にもあるのかもしれない。大阪では聞いたことない。まあ、この文化社会。はい、文化です。はい。はい、こちら。あ、これ見たことある。はい。はい、あれですね。スリランカ。大崎も作ってる。はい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 。ちょびっとさんですね。まあ、違うとか。これはあれですよね。スリランカ。食べ物。食べ物でいいのかな？飲み物？違う違う。旅行かなと一緒に思った。スリランカだから。チャインとカレーを満喫してるから食べ物じゃないですか。目的ごとにね、はい。これは紅茶。そうですね。この人紅茶のね。そうそうそう、紅茶。あのどうも大崎本のね、イメージが強いんですけど。造形が深い方。そうそうそう。で、こういうのも、なんか、作った。これなんかあれだよね。我々が、こう、ちょっと扱いたいネタの一つにもある。これ、どこなのかね。音楽がないんだよね。音楽がないから、文化？近いな、まあまあ、アニメゲーム音楽にしてもいいけどね。でもなんか音楽まで入れるとさ、映画特撮があるからさ、なんかこう、ちょっとややこしくない？それってな、文化が膨れちゃうから。あ、だから一回文化に分類して、文化を分類して、分類しながら。分けていくっていう感じで。まあ、よく考えたら文化、社会ってめっちゃ広いから。めっちゃ広いから。だからどっちかというとその他に近い。その他に近いよね。その他に近い。なんか困った。そうそう。ごめんなさいね。今来た人のためにちょっと一回説明入れるね。はい。あのね、たくさん今400冊ぐらい届いてる見本紙を、このジャンル分けをしてるんです。で、このジャンルっていうのは、前回、5月にね、去年の5月に、なんだっけ、面白バズ、同時バザルオンラインっていうのをやった時のジャンルを元にしてるんですけど、まあ、こっからまあ分けていこうかなと思ってます。はい、で、こちらが、介護ある本ですね。こっちは、人付き合いでしくじり先生。はい、けど介護先生。けど介護に。情報本って書いてます。本当だ。最後の情報本は。これはさっきのサイエンスですかね。そうですね。サイエンス。医療。医療、はい。ヘルスケア。ヘルス。
どーん。はい、乗り物来たね。はい、来たね、乗り物。新砂通信さん。もうこちらもおなじみのね。おなじみですね。はい、おなじみの。しかもね、これね、有楽町線。そう、あの、延伸ですからね。延伸さん、はい、ちょっと興味あるんですけど。有楽町線ユーザーだから。これはもう、あれですよね。はい、もう、鉄道で。鉄道で。要するに乗り物ジャンルでございます。うちのね、一つ、ね、はい。続きましてね、こちらでございます。何なんですかね、ロンドンロケ地散歩。ロケ地か。ロケ地巡りって、ほら、まあ、言ってみれば聖地巡礼だよね。そう、ロンドン。いわば。シャーロックとか。シャーロックってシャーロック・ホームズ？あれじゃない？あの、なんだっけ？新しいやつだっけ？あー、そっかそっか。あれとか、いろいろ。要するに映画とかドラマの聖地というか、撮影場所。てか、デザインがしゃれてるね。じゃあ、中めっちゃおしゃれなんですよ、見て。写真と漫画がね。あー、ちょっとチラ見せしようか。これめっちゃいい本っすよ。これいいね。これ絶対いい。あ、これいいね。これはね、売れると思う。あ、これいいね。これ絶対売れると思う。面白いわ。読み物としてすごく、なんか、レベルが高い。ボンドがテムズから上がってくる場所。すごい細かいよ。チェックしてんの。でしょ？イギリスっぽいね。イギリスだけどイギリスっぽいね。これは旅かい？まあ、旅でしょうね。旅でしょうね。旅でも行こうか。映画かと迷ったけど、やっぱ旅かな。旅ですね。はい。これも同じところなんですけど、地の果て7日間。どこだい、地の果てって。どこに行ったんですかね。地の果てと地の果ての定義って何みたいなね。まあ、丸いですからね。ちゃんとちっちゃい方の画面もあるんだよ。まあいいや。いずれにしろなんか地の果てに行ったら、これは漫画で表現されてる。さっきの同じですね。はい、あ、ほぼほぼ地の果て7日間。そう。アイルオブスカイ。スカイってあの。アイルオブなんとかとかって。スカイと、あ、やっぱいいんだ。アイルオブスカイでいいんだ。でしょ？それ。これが地の果てなんだ。なんかすごい面白そう。そうまあ旅行ですね。そう。はい。で、さらにそこに、そこの。総集編？じゃない。何これ？すげえ分厚い。そうそう。ほら。分厚い。なんかね、なんていうのかな。なんですか？なんとかシアターとか。そう。あの、感激っていうんですか？はいはい、はい。英語での、はいはいはい。あれのなんか、手引き書。それは文化か。いやけど旅な気もするんだよね。見てみて、ちょっとなんか。要するにこれガイドブック的になってるんですよ。もう、だんだんちょっと、老眼が。ああ、それは俺もそう、老眼を。ああ、これ旅かなぁ、ね。これ旅だなぁ。めちゃくちゃ。つうか、これプロだろ？これプロの仕業っすよね。プロじゃねえか？これアマチュアの仕業じゃないっすよね。プロじゃないんだったら、プロになってください。これはすごいわ。これすごい。これすごい。これはすごい。なんだ。リングアップザカーテン。これ多分普通に純駆動に並べたら売れると思う。はい、全然あの売れます、これ。はい。はい、もう全部旅で。全部旅で。はい。やっぱ旅本、特にあのコロナ禍では、その前回のオンラインの時も思ったけど、旅本めっちゃ売れるんだよね。旅本売れますよね。売れる売れる。で、多いですよね、うちの旅的に。旅本多い。飲食となんか並び立つぐらい。そうそう。飲食、交通、旅って感じだよね。でもこれも同じところだったかな。これも写真集に近い感じ。でもやっぱ旅っぽいのかな。イングランド系も。やっぱ、写真集というのがこう旅本に近いかな。そうだね。このあの手書きの文字がまたいいな、うん、手書きの文字書ける人いいですよね、うん、そう俺なんかもう字汚いからさあの味があるっていう言葉で済まされないぐらいそうなかなかなるほどで次は続きましてほんとこれたぬきえこれ何たぬきなのくじたぬきくじ何て言ったんですかねこれあれですねあの宝くじ、うん、なんでたぬきくじっていうのたぬきくじってのあるのかないや、わかんない。たぬきだから、からくじってことじゃない、ほら、宝くじから、なぞなぞだよ。たぬきしたら、からくじだからじゃない。あ、違う？そう、からくじから。ほら。すげえ。まあ、要するに。頭が柔らかい。あ、これね、俺ね、ちっちゃい頃ね、おじいちゃんが外れのね、あ、宝くじ、いっぱい持ってて、ハズレの宝くじとかさ、使い差しのあの切手とかさ、みたいな感じだよね。これ。ちょっと待って、これどこ？古いのもあるの？古いのもある。ほんとだ、妹による落書きの一部。でしょ。
あ、こういうの面白いなぁ。こういうの面白いなぁ。こういうの同時にしてる。いや、こういうの面白いなぁ。これさ、10年、20年突き詰めたら相当だよね。相当ですよ。これは何だい、社会か、文化。とりあえず社会部分かって。そうね。はい。はい。で、続きまして。南極本でーす。あれ、これとは違います。じゃあ違うんだ。はい。我々が大好きなあの南極の、あの、なんだっけ、なんとか。元観測員隊員の人が作ってる本ではないです。まあ、やって、すげえな。南極も一ジャンルになる。そう、南極も一ジャンル。すごいな。南極島ができちゃう。南極島それも旅じゃないよね。そうね、南極は旅とは言わないもんね。社会じゃない？社会文化、そうなってくるんだ。なんかこの時なんか地理の分野ができてきそうだね。うん、なんかそんな感じだね。まあじゃあちょっと社会で行きましょうか。まあ、どうせ南極島に行きますから。はい。南極島。はい、まだ今んとこ、なんか数冊しかないんで。見学日和。あ、これ今の人のやつかな。そう。大人の社会科見学ガイド。これもまた社会科見学、また別にあるんです。社会科見学、すごいね。社会科見学のジャンルも。はい。熱いね。これもう一冊。あ、しかもこれあの、スマホの検索に便利な QR コードが全部ついてるんですよ。チラ見せしようか。はい。これも文化？あのね、この手のものって、我々も仕事でやるようなことがあるんだけど、うん、仕事とはまた、その、商業本とはまた違うね、目先で作られてるから、めっちゃ面白いですよね。まあ、ひとまず社会にしておこうぜ。社会はちょっと相当。そして、この。はいはいはい、はい。超かっこいい本です。これはね。これ、だからあれだよね。あの、漫画描く人のさ、参考資料にしてもいいよね。で、実際、すごい機会だったりするわけでしょ？日本で初めて写真を撮るのが OK されたみたいなやつもあるわけじゃん。これ、神岡でっぽいけど違う？で、これ神岡でじゃない？そうじゃない。だよね。中国、東京大学。あ、違うか。チェレンコフ宇宙素粒子観測装置。あ、違う、神岡でだ。あ、まあ神岡でだね。スーパー神岡でだ。うわ、すげえ、いいわ。これ写真集でいいのかな？どうなんだろう、社会だけどね。いや、テクノロジーサイエンスかもしれない。あ、テクノロジーサイエンスだね。うん、まあ、この人だって研究所ばっかりじゃん。そうだね、研究所の写真ばっかり撮ってるんですね。あー、片倉さん、スリランカ本は旅行と思ってます、だって。へー、そうなんだ。ご本人。じゃあ旅行にしようか。じゃあ旅行に入れちゃうね。うん、旅行に入れちゃうよ。本人が言うんだから。そう、本人が言うんだから。一応、あの、俺らもそこまで、あの、絶大な自信を持ってやってるわけじゃないから。そう。なんだったらもうみんなに手伝ってほしいぐらい。はい、そうそう。てか、来い。はい、これ、熊でーす。あ、びっくりした。狸島が来た。そう。狸島。ちょっとずれて、熊でーす。たくさんあります。熊でーす。はい、さらに、熊でーす。熊ったね。もう熊は動物でいいです、ね。そうだね。はい。かわいいね。押してみるとね。襲われない限りかわいいよね。おっかねえと思うよ。おっかねえだろ、それ。実際。はい、で、続きまして。これちょっと。なんか、キラキラしてるよ。わかんなかったんですよ、これ。写真集ですね、いろんな。これはね、クラゲさん。クラゲ？あー、これね、キラキラするこの想定のね、うん、これね。こういうのね、同人誌ではやりたくなるやつ。ほんとだ、ジェリーフィッシュフォトブックって書いてあるよ。綺麗だね。これも写真集ですね。これ結構ザ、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 写真集です、これも。はい、へぇー。熊ですって書いてある。そう、熊です。これ写真集でいいですよね。はい。はい。写真集かな？これが、こちら。What's next? お、食い物がちょっと腹減ってきた。宅飲みレシピさん。いいですね。グリルパン編。あ、はい、これ何？調理器具で分かれてるの？見た。これはレンジ。レンジ。はい。これも食べ物ですよね。あー、うまそう。また綺麗にできてんな。だってそれもそのはず。料理を映えさせる。ポイントの本があれですね。これあれですね。あの人です、ね。イエス、そうです、はい。はい。いつもの。はい、いつもお世話になってる。はい。これも料理でいいのですよね。そうだ、ね。写真じゃないですよね。料理でいいと思う。ね。料理の写真ですからね。ね。これむずいところですよ。そう、スマホね。あ、これですね。はい。で、こちら。ガンジス。あ、缶詰の缶詰。あ、これ、あの、知ってます、僕。セルフ缶ですよね、はい。セルフ缶詰。はい。ヤナウェーブ、ね。なんか、あれですよね。これ、そういう、宿があるんですか？そうそうそう。あの、今、その、文豪コースみたいな感じで、そういう扱いをしてくれるみたいなところもあるんですよ。これ、何なんですか？文学に言っていいんですか？どうだろう。でも、これ、旅っちゃ旅なんだよね。けど、メインは旅じゃない気がする。でも、温泉宿だよ、あっちこっちの。けど、文豪気分を楽しむっていうのがメインじゃないの。違うの。お一人様ブーム。いやー、でもなんか、どこにあったら売れるかっていう感覚で言うと、
旅の方が近いかなとは思うけどね。どうなんだろうね。でも確かにね、うろうろするわけじゃないからね。でもある意味で言うとさ、今の新しい時代にぴったりの旅のスタイルじゃない？一人で缶詰なんですね。ちょっと、悩むとこだね。でも文学とどっちかって言ったらやっぱ旅の方が近いんじゃない？けど旅好きな人が缶詰されたいと思わないじゃないですか。俺はするけど、あ、俺は、あ、書く人、旅が好きなわけじゃない。やっぱりこう、例えばですけど、旅好きだよ。小説書いてる人が、見た方が、あ、缶詰されてって思うかもしれない。まあ、そっちで行くか、じゃあ。ちょっとそっちで行ってみましょうか。うん、だからこれについてなんか意見ないですかね。そうそうそう。缶詰のすすめは、旅本なのか、文学本なのか。そう、柳ウェブさん出てきてよ。見てないと、はい。とりあえずちょっと文学見ちゃいます。はい、文学見てみます。はい、これでもうね、100ちょいやったね。はい、今、さっき、チラ見したら100何番も。結構いきますね。いくいく。まだ1時間経ってないから、はい、頑張りましょう。これちょっと待って。121番だね。はい。次。もうこれうちの。スワマ。はい。はい。もうおなじみですね。はい。はい、スワマ。これどっちなの？旅なの？スワマなの？っていうね。どうスワマ食べ物です。食べ物。はい。これは食べ物。旅してるけど、スワマがメインです。はい。こっちになってくると多分旅な気になってくるんだよな。芋団子折ってね。あ、そうだね。折っちゃったからね。そう、折っちゃってるから。結局食べ物なんだよな。食べ物かな。食べ物じゃない？食べ物かな。うん。食べ物にしといた方がなんか売れる気がする。はい、お、来ました。来ました。はい、たぬき島、たぬき島。来ました、たぬき。たぬき島来た。はい、これたぬき島。たぬき島。はい、もう一丁たぬき島。うわ、かわいい。たぬき。はい、これたぬきですね。はい。たぬきは、俺はもう田舎の普通に出てきてるところに住んでたからさ、たぬきといえばトラックに跳ねられてるイメージなんだよね。さあ、来た。あ、来た。ラクシタさんね。密漁。密漁。すごいよ。党の国家、要は公務員試験だからね。当たり前だよね、科挙体制。すごいね、これ。これ面白いね。普段使いの制度。これ絶対売れるよ、ハンズで。これはどこなんだろう。はい、そして、でーん。そうそうそう。即位。初めての即位。何このパワーワード。すごいよね。即位しちゃってるよ。宣教師がまあこんな日本語とかもありますからね。ああ、難しいね、それは。けど、これも全部歴史だ、まあ、歴史だね。これも全部歴史でしょ。歴史はどこだって。だって文化、社会、歴史だから全部それまとまってる。ちょっと歴史がなんか分かれてきそうな気がしますね。はい、ね、そうなんですね。はい、こちら、と BL の。ああ、はいはい、いいもの、いくつあるいいものなんです、ね。これもなんかオンラインの時に出てましたね、はい、まさに集計してったやつだよね、これね、はい、情報をね。これとどこに入るんですかね。あれか、漫画、アニメ。漫画、アニメ、ゲームとかじゃない。でも、文学作品なんか BL、BL。商業 BL 小説。小説なのか。うん、小説の要するに分類なんだよね、うん。けど、いわゆるファンタジー系でしょ。かぶると非ファンタジーとか言う。うん。ジャンルはいろいろあるの。要するにその OL 同士だったりとかさ。うん、クモハバキ先生はクモハ先生なんですか？クモハバキだっけ？雲はばきって一言だと思う。あ、でも、間空いてるね。半角空いてるな。うん、雲はさんだろうね。これどうしようか、ジャンル。難しいね。文学？文学？でも、統計なんだよ、なんかね。そうですね。統計評論系なんですよね。そう。普段アニメじゃん。まあ、本画でもないし。まあ、難しいよね。その BL 小説をどう捉えるかっていう。周辺。で言うと、要するに文学なのか、だって、まあ、わかりやすく言うと、これ文風に似てんのか、コミティアに似てんのかって話です。まあ、コミティアじゃないんじゃない？やっぱ、コミティアって、やっぱ、ね、コミックの、あれだからさ。いや、じゃあ、文学かな？うん。じゃあ、とりあえずこっちに。はい、文学に。難しいね。いや、むずいよ、ほんと。あ、で、同じ方ですよね。はい、旅で。同じ方。これは旅でいいんだよね、多分ね。旅して BL だから。あ、クモハバキ先生なのね。はい、旅してますね。はい、旅です。旅で。はい、旅。旅行でーす。あ、これ俺持ってる。それ、伯爵乗ってた。はい。東京打ち合わせ生活、打ち合わせ手帳。打ち合わせ場所にいいようなカフェとかを紹介してくれる一連のシリーズですね。めっちゃ売れるっすよ。
ね。これだって実際、俺らもその仕事で、こういうところで取材とかね、打ち合わせするから、便利で、まあ今の状況でどうかっていうのはまた別だけど。まあ、食べ物でいいですよね。いいんじゃないですか。旅行ではないですね。旅行ではない。で、こちらと、尾道の歩き。これ同じ方ですね。さっきの打ち合わせでちょっと。これはまあ、旅行ですね。旅行ですね。はい。次。同じ尾道で猫と坂道。これどうしようか。これちょっと見てください。写真集かい？動物かい？尾道の歩き方いいんだよな、これ。猫。猫。ね、猫、ね、猫、ね、猫、ね。猫。これ猫です。ジャンル猫。ジャンル猫です。お。ってことは動物ってことだ。はい。はい。猫判定出ました。猫判定。はい。にゃー。45人の方ご覧いただいてます。こんにちは。はい、こんにちは。横浜市営地下鉄市。そうですね。横浜交通研究所さんですね。シリーズ。もう届いちゃうよ。シリーズ。でもさ、すごいなと思うのがさ、シリーズにしたときさ、ちゃんとそのなんていうの、シリーズ感を、そのロゴ、ね、タイトルもそうだけど、その配置、写真の配置とか含めてさ、こう、ちゃんとシリーズ化されてんだよね。ただあれだよね、これ多分この著者の人、鉄道ファンの見すぎだよね。大体どの雑誌に、こう、リスペクトしてるかわかりますよね。そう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 。で、これはトランスコート。何これ？この地下鉄かな？そうだね。あ、これ、あれなんだね。機関誌ってことは、要するにその、サークルさんの活動の、こう、様子を、こうやってる、総合的なものってことなんだね。で、その、ワンジャンル、こう、車両とか、その、に絞ったのはこっちみたいな、そういうことなんじゃない？なんか、より評論に近いかな。ていうか、これ、業界誌っぽいじゃない、この表紙が、そもそも。よりなんか、なんていうかな、マニアックなことを書いてある。ていうかもうね、中のレイアウトがね、まんま業界誌と。ガチすぎる。はい。すごい。はい。これももう鉄板の全部鉄板ですね。はい、なんか分かりやすい。ちょっとすみません。足の裏が痒いんで書いていいですか。もしそれ我慢してくださいったらどうします。我慢します。書いてください。痒い、めっちゃ痒い。はい。これちょっとよくわかんない。あ、バクです、バク。あ、バクね。はい。バクモノ勧めてから俺はな、あれかと思ったの。爆笑問題の本かと思った。倒れた人。そうそうそう。肩っぽね。これメトロシー、メトロシー。バクに、夢を食べると言われている動物、うん、バクに終点をフォーカスした本です。まあ、漫画ですね。漫画、ああ、そうね。でもこれ動物ジャンルですね。うん、あれもあります。ガチバクです、これ。ガチバク。はい。大和田。大和田です。大和田ね、はい。はい。深夜じゃないよ。バカだよ。はい、だからこれはもう動物で。動物で。はい。ああ、腹減った。ジョリーパスタのカルボナーラだって。しかもプレゼン本って書いてあるよ。ということは俺たちにプレゼンしてくれるのかね。ジョリパス俺たちじゃないから。あ、そうだ、ね、読者ね。読者。いや、でも俺たち読者じゃん。あ、そうか。そうだ、やっぱジョリパスを推してるんだって。私はなぜジョリパスタを推したいのか。いや、それはもう。あ、もう食いもんですね。あ、もう晴れたわ。俺、カルボナーラ大好きなんだ。さあ、どうも、回転寿司。あ、そう。今ね、回転寿司でもラーメンとうどんとか出てますからね。なんか、ラーメンだけ食べに行く人とかいるんで。いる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 。実際ね、そこそこ美味しいんだよ。うん、らしい。で、またね、ちょっと量が少ないから、うん、ラーメン食べて、寿司を、こう何皿かみたいなさ。これはもうあのあれですね。おなじみの。はい、おなじみの。キャバレーさん。はい。キャバレーさんじゃん。なんだっけ。郷里の娘さんですね、はい。亡くなっちゃったんですね、お塩原。そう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 。亡くなったその。で、これ、1がね、その出た後、ものすごいあちこちで取り上げられて、それで2が出たというね。これもだってテレビとかにもね、取り上げられたりしてますからね。これは、で、めちゃめちゃね、これね、デザインが綺麗なんですよ。これ確かあれだよね。プロのデザイナーさんだよね。このメンバーの方。フィジトギャルの一回お目にかかった記憶が。インタビューしましたね。そうですね。はい、これは何でしょう。まあ、とりあえず。これ文化社会じゃないですか。とりあえず。また分かれてきそうな気がします。そうですね。はい、はい。はい。これキャバレーのシリーズ。この同じシリーズですね。そうですね。同じ人です。そう。はい。はい。そうね。もうだってさ、キャバレーっていう言葉自体が死語になりつつあるからね。さらに、ストリップ。ストリップか。ああ、なんか、それは第1回をやった後にこういうのやりたいっておっしゃってた。まさにそうだね。そうそうそう。何人かでキャバレー本を作ったんですけど、そのうちのメインの人がストリップにハマってるらしくて。だ女性なんですよね。いや、でも女性って、女性ストリップ、こう、ハマる方って結構いるんですよ。女性が女性のストリップ。すごい綺麗なんだよね。そう。美しいんですよ、ね。そうそうそう。ステージとかもそういう風にちゃんと計算されてやってるものだから。これ台湾本ですか。台湾本ですね。オーシーファンなんだ。台湾ガチ台湾、はい、台湾本、ガチ台湾本です。これはもう旅行ですか。はい。はい、これは何なんですかね。
これはもう、これ、表紙の女性の方誰ですか？多分、ご本人です。ご本人だと思います。知り合いに似てる。これは旅行だね。これなんだ。むずいんすよ。タイトルはこっちか。世界のどこでもツルッツル。あ、ピクトグラムの写真集なんだ。ただね、台湾の。これ難しいね。台湾じゃないっすね。全部。日本じゃないっすよね。ピクトグラムに語学の壁は。うわ、見て、こんな国いっぱい。あ、ちょっとチラ見せしようか。行った国って書いてある。でね、同じようなパターンで、なんかこう、これなんだろう。このなんか貼ってるやつの貼るもの。ああ、要するにまあそうね。磁石。冷蔵庫に貼るマグネットって。これも世界各国の。これ文化じゃないやんか。ここまで来ると。文化だよね。一大文化だ。一大文化だと思う。すごいね、これ。これすごい、なんか、うん、発想がすごい。ねえ、よく考えるな。俺、その、ちょっと、引きの絵もたまには出しておこうか。どうも、こんばんは。面白同人誌バザール、なんだっけ、違う。出張面白同人誌バザール in、東急ハンズ新宿店へ向けての、本の整理を、はい、はい、しているところでございます。で、概要欄に、新しいオモバザー情報局というチャンネルの、リンクがありますので、そちらの登録をお願いします。今日はちょっとトラブルで私の個人アカウントから配信しています。私の方もできれば動画見なくていいんで登録だけしてくれると嬉しいです。はい、続いていきます。だそうです。はい、見てあげてください。はい。いや、見なくていいよ。登録だけして、1000人行きたいの。はい。いつもの、はい、タイムシュー研究所さんですね。これね、ガチで解いてますからね、センター試験。今、まあ共通テストのところしかないんですけど。文学系？文学。そうだろう。どうなんだろうね。社会文化に行っちゃったらちょっと、現代文ってとこに行こう。うん、それで行く。うん。原告っていうのは。はい。何？信用税に。これあれですよ。代々木ゼミナールの話。予備校の話ですね。ってなると、やっぱ社会。これは社会だね。はい。うん、分かれちゃいますね。分かれちゃいます。そして続きまして。テフェアさん。うちのね、ポスターをいつもお願いしている。はい、僕たちのテフヤでーす。もうレシピ本ではね、天下取ったんじゃないかと。みんな大好きテフヤさんです。はい、テフヤ食。はい。総集編ワンツー。もう何回も言ってますけど、もうこのイラストがめっちゃ可愛いだけじゃなく、写真がいい。そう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 。こう。そのレシピを考えて、こう、その後のこう撮った写真がね、めちゃめちゃね、うまそう。これがね。料理写真って、料理写真ってほんと難しいからね。手前さんに怒られると思うけど、食いしん坊感が出てる。ああ、でもそれは、食べるのが好きなんだろうな、褒め言葉伝わってくる。それめっちゃ褒め言葉だと思うけど。まあ、これは食べ物ですね。はい。はい、続きまして。いいか、はい、はい、こちらと。3分で読める大人の発達障害に。はい。まあ、これもさっきのヘルスケアの、ね。ヘルスケアの方がね、はい。これもご本人だそうです。ここには発達障害をお持ちの方。これも多分同じ方のやつですけど、はい、これも。積み上げる日々。これやっぱりね、本人にしか語れないことってありますか、ね、発達障害の特性や症状。うん、これね、意外とね、貴重だと思うんだよね。そうそうそう。実体験こそがさ、やっぱ一番ね、重いというか重要なあれなんでさ。でなかなかそこになんていうかな、こう、声を聞いて、なかなか届かないじゃないですか。うんうんうん、こういう、なんていうかな、活動で声を広げるっていうのはすごく重要だと僕は思います。はい。日焼け。これもそうですよね。罰貧困。あ、そうだね。はい。でも、意外とこうヘルスケア系が増えてくるっていうね。続きまして。もうずるいです。こんなの。ああ、いいね。お稲荷信仰。売れるに決まってるじゃないかっていう、素晴らしい本ですね、これ。いや、大好きです、この本。もう、そもそも俺、お稲荷さん大好きなんだよね。はい、ここで。お腹すいた。はい、はい、お腹すいた。どんどんお腹すいてる薄い総理ですけど。はい、次、もっとお腹がすいた。またさ、この冬の時期にいるんだよな、ね、これさ。ちょっと。
ナタラジ屋さんはもうね、ちょっと勘弁してくれ。卵サンドのとこさ、ね、そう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 だね。セレクトがね、ちょっと勘弁してほしいんだよ、もう腹減るじゃないか。しかもこれ、ね、お店のやつなんだよ、ね。飛んでる？そう、これすごい。あ、これいい。これいいな。豚汁専門店で確かありますよね。あるね。え、こんな違うの？ねえ、すごい、このでっかいさ、豆腐が入ってる。けどさ、これ写真撮ってたけど、全部食べたってことだよね。そうだね。そりゃそうでしょ。俺たちもすげえなと思うけど、この人すごいっすよね。すごいすごい。豚汁。はい。あ、来たね。これね。もうね、この人ね、イカれてんだよ。もうね。この人イカれてるから。すごいよ、これ。前さ、あの、ほら、あの、ペーパーだけさ、全部サンプルをさ、閉じ込んだもんあったじゃん。キムワイプからさ、ティッシュからなんかさ。おかしいよ、この人は。いい意味で。しかも、この無駄に豪華。そう、無駄に豪華。でね、なんかこれでね、これでだって売れてもなんかあれなんでしょう、儲かんないんでしょ、全くこれ。白い粉コレクション。これはもうね。これね、で、どこに分けるかなんだよ、これを。これむずいよね、写真集。けど、俺は食べ物に分けたい気もするんだけど。食べ物なのか。いや、けど石膏とかも入ってる。だから、ちょっと食べらんないよね。デキストリンとか。デキストリンは食えるじゃん。キシリトールとか。食えるよ。でしょ？オリゴ糖とか。食える。でしょ？最初は、ほら、乳糖とか食べれるもんから始まって、シュガーパウダーとか、これ始まってんですけど、最後の方には、シッカロールとか。それは食えねえ。二酸化チタンとか入ってる。食えねえ、食えねえ。確かに白いけどさ、みたいな。っていう本です。どうしよう、これ。サイエンス？いや、もうなんかあるよね。もう、ここだけなんかもう、特別のあれ作りたいですよね、もう。まあでも、サイエンスの頭とかにあっておかしい。サイエンスか。で、まあ、同じところが作った。そう、あの、修行してるからね、最近ね、なんか、マイル、うん、そう、マイル修行してて。マイル修行してて。あの、あれですよね、この後に多分出てくるかもしれないけど、あの、地方の空港をすごい行くのにこだわってるというか、まあ、これはそうですね。これ僕大好きです。はい。これは多分もちろん。乗り物？乗り物の方がいいのかな、はい、というところですね。飛行機系。はい。うん、で、いやー、いいな。これね、これね、わかるかな。いっぱいさんさん。想定がね、カップスターとカップスターのザラザラのやつになってる。もうね、あの、みっぱらさんだからおかしいんだよ。すごいよね、もう。もうね。みっぱらさんおかしいから。なんか、突き抜けてるよね、もう。いや、もうこれ食べ物でいいし。おかしいね。これはすごいよな。で、そんな本作ってる方と思ったらなんかしら、ね、鍾乳洞っていう。いいよね、だからさ、このさ、ランダム感がたまんないよね。いや、ランダム感と、なんか次見たときに、え、そこ行ったのっていう、その驚き。意外だね。で、これは、俺は地層と同じもの見てたい。はいはいはい。サイエンス。はい、サイエンス。空港外階段。これも一緒です。いいね。これどうしよう。これ、あれだよね。建築系のとかと同じようなジャンルってことだよね。いや、これと一緒でいいんじゃないの？空港と。でも乗り物じゃないもん。これだって空港だよ。でも乗らないといけないじゃん。いや、けど乗ること書いてないよ。まあでも交通だから、これあくまで。乗り物交通だから。これだって空港の階段だから。まあじゃあそれでいいか。うん、まあセットで置いとくか。うん、いいと思う、はい。で、さらにその同じ方が。もうわけわかんないよね。もう脱帽ですよ。でも確かにごまどれね、いろいろあるからね。俺とりあえずあのごまどれはもうとにかく甘味料が入ってたらもうその時点でぶち壊しです。はい、もう。はい、もう。食い物ね。お見事です。はい、はい、お腹すいた。で、これは、じゃあ、乗り物で、乗り物ね。乗り物。はい。乗り物は鉄道とかのとこですね。鉄道の人でいいのかな？はい。うん。はい。1時間3分。はい。もうまだ40人も見てくれてる。43人も見てやがる。マジですか？ありがとうございます。ちょっと一回と、たまには遠目の絵面も。はい。遠目の絵面もしてみたいと思います。今ね、ジャンル分けしてるんですよ。そう。何してるんだと思うかもしれないけど。このね、送られてきた見本紙を見ながら、ジャンル分けをしてます。はい、ジャンル分け。というのが、最近ね、面白同人誌バザールはジャンル分けをせずに、ごちゃ混ぜ感を楽しんでいただこうっていうのがあるんですけど、今回は何しろあの、ご本人が売りに来れないわけですよ。なので、やっぱり分かりやすく、素人目に分かりやすい、ジャンル別配置を、しようということになっております。はい、ただ、そのジャンルがですね、意外とむずいという。そうそうそう、そうなんだね。はい、じゃあ次でまたまた難しいのが出てきます。はい、こちらドン。水平服読本。うん、これね。まあ、セーラー服ってことですよね。これね。またさ、その昔っぽいさ、文字と装丁とさ、このデザインね。デザインがいいんだよ、これ。
これ紙質も紙質も、ね、これ結構こだわってると思う、紙質は。あ、これいいよ。これフォントどういうフォントなんだろうね。このもう昔っぽい、こちょっと近づけて、はい、これ難しいんだよ。どうしようか、文化なのかな。全部一応ね、シリーズらしいんですけど、全然なんかね、これ例えば、ハトの話とか。ハト？うん、これも。これは並びだよね、このモダン流行。これも全部世界のドバト。あ、そうか。本来なんだっけ、行方不明のドバトが見つかったっていうサークル名なんだもんね。そう、だからそれ、これがまあメインじゃメインなんで。こっちはなんか文化っぽいけど、ドバトはなんだろう、これ。これとかずるくない？ずるいよね。もう、想定ずるいよね。すごいよね、こんな。買っちゃうもん、ハト。ほんとだ、全部ハトだ、ハト。でしょ？それだけ別にしちゃう？そうだ、これだけ別の方がいいんじゃないかな。これだけ。これもさ、文化なのか動物なのかって言って難しいとこだよね。今日さっきハトあったからさ、ハト島行き。ハト島行きにしようか。ハト島決定。ごめんね。はい、ハト島です。ごめんね、これはじゃあ、文化。文化で。はい、文化やっぱ多いね。ね、これちょっと後でもう一回取りしなきゃいけないか、はいはい、今ね1時間6分経ったとこですね。なんかやれちゃいそうな気がしないよね。はい、続きまして、はい、お、来た、イスラミックタイ ル。まさにイスラミックタイルだよね、はい、これはまあ旅行じゃないな、文化ですね、これもね。建物とかはあった、そこ。ああ、そうだね。建物とか、ね、文化あった。あの、建築は、でも、ね、建築もあるね。そう、そっちだよ ね。これは旅行か。これは旅行でしょ。3泊で行く、モロッコ。3泊で行けんだね。もう俺、沖縄日帰りで行きましたからね。ああ、沖縄日帰りで行けんだから、モロッコは3泊で行けるって。滞在時間2時間っていう、弾丸旅行。あ、そういえば弾丸旅行の人いない。まあいい。はい、ビール。どういいね。これはどっちなの？でもやっぱ飲食だよね。飲食でしょ。うん。これ食べ物でしょ。はい。あ、けど、おいしい。なんか旅行もあるんだよね、もちろん。テイストは旅行なんだけど。ああ、でも旅行かな。けど食べ物好きな人も刺さるよ。そっか、そうだね。難しいな。まあでも食べ物本と旅行本って、あ、旅行ではというコメントがありますね。え、旅行ではないかと。旅行かな、やっぱりな。ちょっといろんな国がね、いっぱい入ってるからね。これ何個国かなんかすごい入ってるでしょ。ああ、これは旅行かな。このあっちこっち行ってるところに敬意を表して、旅行ジャンルにしましょうか。そこでうんって言わないところ見ると本人は引っかかってるみたいです。いや、あの、食べ物好きとしてはね、要するに旅行じゃなくても食べ物として楽しい。そう、食べ物好きとしてはこれは刺さるから。ちょっとチョコを一つ食います。旅行かな。うん、じゃあ、いや、食い物なんだよ。でも確かにここみたいな旅行なんだけどね。やっぱこの国数が多いところがね、旅行っぽいかなという気はするんですけど。ちょっと待って、ね、そうなってくるとこれはまあ旅行だよな、モロッコ。そうだ、ビール飲んだくれ旅だろう。うん、ビール飲んだくれ旅でしょ。メインは旅じゃなくてビール飲んだくれることでしょ。だけど本当になんでこんな真剣に悩んでんだって話なの。そうだね。まあ、俺は旅かなと思ってた。そうだと思う。うん。だから、なんか、世界のビール取り寄せましただと飲食だけど、やっぱ現地行ってるからなんか旅かなっていう。そうね。こんだけこう、やっぱりビールが出てくると。あ、いらっしゃいませ。ですね、アーカイブについては、新しいチャンネルの方にアップする予定です。今日はあくまで臨時なので、私のチャンネルでやってるのは。めっちゃ迷ってます。髪が落ちました。あ、めっちゃ迷うな、これ。じゃあ、保留。一生保留。はい。それは旅。モロカ旅。はい、モロカ旅。モロカ旅。なんだったら旅行のチャンネル置きたいよ。
ちぎっちゃう。ちぎっちゃう。あ、これね、放射線シリーズですね。はいはい。放射線シリーズ。これサイエンスですかね。ね、これもあのオンラインの時に。オンラインの時にね、売れたやつですね。はい。放射線で同時に作ると思いませんでしょ。ね。で、こちら。あ、これあれじゃない？あ、花小闇さんのか。うん。みんなの金遣い。みんなの金遣いって書いてるけど、中はガンガン感じるの。いや、ほら、送り仮名だって金遣いだから。っていうか、むしろ漢字多めなんだよ。マジで。ほんとだ。ちょっと黒いよね。そう。結構ガチなんだよ。ちょっと黒い。面白い。歴史的、あ、そうか。歴史的金遣いを推奨しようっていう人たちだもんね、ここはね。全部ひらがなにしろって言ってるわけじゃないじゃない。あの、それは金文字会。あれはカタカナだけど。金文字会とは違うんだ。なんか文学でいい。これ文学でいいんじゃないでしょ。なんだっけ、あの、あれ。どれ文書構成。あ、そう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 、はい。これが難しいんですよね。魔王人形。はい。魔王人形と毛沢東ってことか。違います。これ、あの、小説書いてる方なんですよね。へぇ。で、それの方の、こう、なんかいろいろ。でも旅行記って書いてあるよ。あのドールはね、一ジャンルとしてうちありますからね。うん、でもまあ旅行かな。まあ旅行機かな、これは。遠征って書いてあるけど旅行かな。これ違うっぽいか。ノートについて、これ文房具。これ文房具、ブンブルグだ、ブンブルグ。悪いけど、これ鳥に会いに行ったら。鳥だね、はい、鳥、鳥コーナー。ハトジャンル。これ何？小さな魔の大きな世界。写真展まとめ。ぬ、ん？写真集でいいかな。どうなんだろうね。写真集、写真集、写真集。写真集って被写体を見るためのものだよね。どっちかというとね。いや、もう難しいこと言うならば、俺は自我の発露だと思ってる。それで言ったら何でもそうじゃないか。いやいやいや、写真は特にそうだと思うよ。あれは。その被写体じゃないと思うよ、あれは。むしろ主観だと思うよ。カメラのパンダ越しの。てか、それを、だから、うるさいに、どのジャンルに入れるかって話だから。いや、これ、写真展まとめだか、写真集。まあ、写真集でいいのか。それに関してはそうなの、うん、だって、これ、例えばだけど、あ、人形入れるけど、これ、もうちょっと大きくなってたら、写真集じゃない？やっぱ、俺の中で写真集って、やっぱりその、1ページにドーンと写真だけが載ってるみたいなもののイメージの方がやっぱ強いので、そのレイアウトとしてたまにそういうのはあっても、うん、これ多分レイアウトの問題って多分、表現、なんか本としての内容としては多分写真集だと思う。まあ俺もちょっとそこまでそれは違うというほどの材料を持ち合わせてない。だから、それは旅、うん。むずいね。むずい。これちょっと、どう？これ。つらつらと振り返る本。思い出と写真を振り返る。思い出と写真？これ、エッセイに近いっす。あ、エッセイか。エッセイも確か1個あったよね。あります。これエッセイ、コラムルポ。いや、これエッセイに。はい。初エッセイ。今回少ないですね、エッセイ系ね。前もうちょっとあったんだけど。あ、加藤さんお疲れ様です。私がコラボしてる加藤さんですよね。はい。表紙見ただけで読みたい同人誌がいっぱい。そうでしょう、そうでしょう、買ってください。これもまたなぁ、わかんないんだよなぁ。秋葉原？世界には秋葉原が3つ以上あるみたいだね。なんだ世界の秋葉原ってこと？世界のなんか電気街。うんうん、あるね。の本。紹介？俺、台湾の電気街みたいなとこしか行ったことないけど。うん、そう。東アジアを中心に電気街を楽しもう。これ旅でいいんじゃないですか？電気な気がします。ああ、そっちか。エレクトロニクス。その後にこれが来るんですよ。ああ、なるほど。電子工作だし。あと考えると確かにテクノロジーのことも出ていいかもね。ただ、この同じ人が中国の大型書店の方を書いてたりする。ああ、でも大型書店で電子工作書籍や雑誌を楽しもうだから。本当だ。じゃあやっぱ結構電子工作でいいんだね。電子工作にフォーカスしてる感じがやっぱあるんですよ。工作機械がそうだよね。電子パーツで。あ、皆さんいらっしゃいませ。48人になりました。多いな。すごいね。みんな暇？これどうする？おー。ちょっとだけ。ちょっと毛色が違うね。ここまでは多分テクノロジー系でいいと思う。そうだ。いわゆるその秋葉系とでも言おうか。けどこれ、うん。
これ文化社会じゃないね、やっぱりね、うん。語学とかが入ったと仮定するとやっぱ文化社会だと思うから。これ秋葉原じゃないですか。写真集。どこのですかこれ。街の風景違う違う違う。テラミアラボさん。テラミアラボさんってだけど、構造法規研究会が発行所になってる。ああ、じゃあやっぱなんか、ちょっと毛色がそれっぽいかなと思ったんだよ。一味です。一味か。彼らの一味です。うん、写真でいいかな写真なのかテクノロジーなのかだけ写真だね。写真しようこれ完全に、うん。そうだね。これは写真しよう。写真しよう。それもかよ。もう完全写真しよう、ね。はい。これは、あ、こっちモノクロなんだ。これね、神保町らしいです。シグマ DP2 クアトロじゃん。神保町らしい。DP2 クアトロで撮ったの。モノクロームエディション。カメラで絞るってのはいいよね。DP2 クアトロとはまたマニアな。全くわからないからね。ああ、そう。俺は分かってゼロだからね。全くわかんないから。これ旅か。どれ？はい。ハロー HCMC。あ、ホーチミンシティ。ホーチミンシティって HCMC って略すんだ。初めて知った。はい、ホーチミン市ということは元が西郷ですね。写真やってる方だから写真はすごく綺麗な。旅本でしょ。旅本でいいです、ね。これは旅本だと思います。それは写真集。あ、フォトコレクションオーバー秋葉原って書いてあるから、これは写真集なんだと思います。そうですよね。まあはい、わざわざこれを。そう、テラミアロボさん、あ前これ、これはあったよね。これはあった、ね。あったあった。それはもう写真でいいの？じゃあでもこれなんかちょっと違うの。そうなんですよ。ちょっと個人で作れる同時の写真集。ノウハウなんだよね。そう。ノウハウだ。その後、これはもう完全に写真集、ね。写真集なんですけど。これノウハウ本だからちょっと違うよね。写真集ではないか。写真集の作り方だからさ。ね、カメラの方に。そうだね。カメラの方に入れとこうか、ね。写真じゃなくてね。うん、カメラがまだ今のところは少ない。あの、カメラサークルさんの漫画が出てきてないのか届いてないのか。でもほぼないかったっすよ、今回。あれあいつ送ってねえのか。おい、俺の同級生は今回参加しないの聞いてるかどうか知らないけど。これは旅。ああ、腹減った。ジャスミンティーでごまかす。よし。次まして、はい、出ましたー、はい、ドーンタヌキだー、はい、なぜか、タヌキータヌキー、さらにタヌキすごいな、タヌキタヌキすごいな。今のところタヌキ、クマ、鳥ハトハトハトだって2つあったからタヌキだけ3つだよ、タヌキ3つすごいよね。タヌキコーナーがタヌキオンリーとかそうそうできるんじゃない。はい、じゃあましたどうも。あ、はいはい、カルコール族さんですね、はい、もうおかみはもうこのシリーズはもう定番ですから、定番ですよね、はい、これもバーミヤンで飲む、桃屋で飲む。はい。でも急にあれですよ。急に千葉に。千葉に。また、あれ、これね、ジャンル千葉が発生するの。千葉。ジャンル千葉が発生したかな。あれ、この子誰なんだっけ、この表紙。この表紙の子は誰なんだっけ、お前聞いた声があるんだよ。ああ、なんかね、聞いた覚えがある。うん、けど、まあ、食べ物でいいっすよね。はい、食べ物で大丈夫です。あ、来たね。はい。これはもう我々も、はい、大好き。はい、大好き。三国志群雄大衆権力勢力図。これ本当に、本当に面白い。あの三国志に興味ない人には、価値ゼロ。そう、価値ゼロ。ただ思いだけ。ただ思いだけ。けど、歴史好き、三国志好きにはたまらん、これは。これはね。これもうめくってるだけだから酒飲めるもんね。本当に。実際ね、ここまで詳しく知らないけど、うん、もうなんていうのかな。ちょっと三国志好きな人だったら、これを持ってるっていうだけでも嬉しい。そうそうそう。だから、これを見ながら三国志のゲームやってもいいよね。これちなみにゲモなんですからね。はい、上下。これ熱いですよ。人殴れるやつ。その表現好きだよね。すぐ殺そうとする、ね。そう。本来の暴力的なところを抑えてるんだけど。これ同じです。同じ方の。はい。これね、終始詞でこっちはトトクじゃない、はい、はい。これ若干、なんだろうな。科学もお安くなっております。はい、でもこれもね、すごいいいのよ。ちゃんと。例えば、慶州獅子の、こう、移り変わりみたいなのが書いてあるからね。すげえな。芝春とか入ってるよ。はい。緩急券入ってるね、緩急券。はい。はい。これはもう、これも歴史でございます。
今何番ぐらいまで行ってるんですか。次が221番。半分ぐらい。半分弱。半分ちょいぐらい。400弱があるんだよね。弱。通常は。ジャンル千葉が発生するなら、千葉市動物公園のチーター写真集を作りました。あったね、あった。この後出てくる。この後出てくる。チーターも出てくる。でもやっぱ動物だからね、さすがに。残念、動物。残念。残念。さすがに動物だ。タヌキに併合されます。はい。はい。で、次まして、これすごいっすよ。はい。ちょっと今、遠目の。あ、これですね。これあ、クソ男ミシュランね。このシリーズ。これすげえよなぁ。クソ男評論委員会が語る。みんなのクソ男。どうやって要するにあれだよね、ほら、ダメンズウォーカーってあったじゃないですか。うん、要するにああいうことだよね。別に、実際にその人が経験したわけじゃないですよね。でも多分集めたんでしょ。ですよね。一人でこんだけ弾いてたらすごいですもんね。まあ、まさにダメンズウォーカーだよね。これでもね、逆パターンもあるよね。男から見た、こう、クソ女も存在はしますから、ね。いや、するでしょ、それは。それを書くと、シャレになんないんだろうな。そう、だからね、そっち。いや、だから本当の意味での男女同権にはなってないんだよ。マジで。いや、でもこれすごいクソなエピソードだな。本当そうだよ。あのね、男が見てもクソだってエピソードがいっぱい載ってる。すごい、アルコール消毒してから来いっていいな。これ面白いよ。これ何なの、ほんで。これ何なの、社会じゃない。社会に、俺はむしろもう哲学入れたぐらいなんだけど。じゃあそっち行くか。いいよ。いや、社会でしょ。もうこれ売らなきゃいけないからね。ここにあったらちょっと変だ。だってか、これは多分ね、メンチンしてた。そうだね。これはもう、パンツ抜きです。またね、わかりやすい、こう、表紙、わかりやすいタイトル。ありがたい。アイキャッチになりますからね。そうっす。旅本っすか、はい、旅のトラブル。どんなトラブルがあるの。パスポートなくした。知らないけど、これ、出店者の名前なのかどうか知んないけど、発行元の名前が、安全に帰国するかっていう。何が、何があったんだ。何があったんだ。つまり安全に帰国できないことがあったんでしょ。いや、これ面白い。銃撃事件の知らせとか載ってる。はい、この間で飲む表紙は、姫の玉ちゃんです。あ、そうなんですか。片倉さん何でも知ってんのね。ね。この人顔広そうだな。顔広そうだね。あ、出ました。お。でんでーん。ああ、はい。大好き、固めのプリン、はい、5。5。5。これも売れる。これも売れるでしょう。あ、絶対売れるでしょう。はい、食べ、はい、食べ物。花を食べる。俺、食用菊ぐらいしか知らないけど。食用菊って言うけど、あんま食べないよね。食べてもいい。カーネーションとか。え、カーネーション食えんの？あ、お茶。あ、お茶ね。お茶は確かにするよね。花はお茶にしますよ。だけど、パンジーとか食べるんだよ。へぇ、生食は上級者向け、えぐいって書いてある。えぐい。はい、こちら。だけで今食でいいです。はいはい、はい。食べてますね。食べてますか。はい。こちらどう？ああ、やっぱ発達障害ね。はい、会話編。ね。これまあ、さっきの部屋ですね。さっきの、はい。はい。けど、こうやってね、どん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 。でも、これあれだね、発達障害ジャンルも結構、活発になってきましたね。こうやってね、情報発信するのが重要で、こういう本があるよっていうことをお知らせすると、皆さんもね、また、あ、こういう本作っていいんだじゃないけど、こういう本作れるんだっていうアイディアにもなってくるんで。でも、ちょっと、ウラジオストック一人ある。これ、本当手書き？こういうのなんかいいよね。本当でしょ、本当？本当？裏も一緒だから。本当？本当。本当。本当。いや、裏も一緒なのは別に手書き一緒です、コピーする。これは本当だと思います。本当ですか？これは旅本ですか？韓国、ガチ旅本です。はい。これは、池叔父。さっきもね。あ、はいはい、池叔父の本だ。知ってんの？イケてるおじさん、略して池叔父。さっきのクソメシュランの逆ですよ。うん、そうだね、池叔父。アジア編。これなんかいろんなのが当たるかね。絵の雰囲気がすごいいいな。ちょっと1ページだけ見させてもらっていい？これおしゃれで、すごい。すごい。あとね、まだ髪の調子もいいし。そう、髪の感じがすごい。そう。で、これがヨーロッパ編はね、ガンジーこれガンジー系の何か、うん、これはね、英語なんですよ。へー、Guys on a Carriage。 これは日本語版があって英語なのか、それともすごい、だからなんか働くおじさんとかみたいな、なんかね、
魚をさばくおじさんとさん。あ、でも両方書いてある、これは。英語と。そう。そっちは日本語もあるんですけど。旅本ではないよね。旅本ではないよね。さっきの、客層とコミッショナーに並べたいの。いい方の、ね、そう。ところでね。ね。あ、ウラジオストックをこれ手書きだそうです。へー。これね。マジか、すげえな。いいなぁ。こういう、これ、こういう字書ける人ちょっと羨ましい。なんか、ほんとテレビのタイトルとかそのまま使えそうなんです。うちの嫁書けますよ。あ、そうかそうか。書道の師範です。で、次。はい。パリ旅行記。なんか漫画系ですね。あ、パリ旅行記か。はい、パリリアって聞こえて、なんか、どっか、あの、中東系の何かかと思ってさ。まあ確かに、確かにルックスはそっち系ですよ。確かに。あ、それかあれだよ、あの、ユダヤ系か、あの帽子と。なんかあの、ハマースに似てたらおかしくない感じのルックスはしてますけど。まあいいや。これパリ。パリ。で、これは、沖縄。沖縄。はい。あ、いいな、こういうのなんか。なんかね、絵本チックというか、これ東北。これ全部同じ作者だから。あ、すごい、手書きの、あの、あれね、いいでしょ、これ。すごいいい感じの。ちょっと、俺こういう系の絵好きです。あ、わかるわかる。ちょっとだけ見てもらってもいいかな。こんな感じです。あー、すごい、あの、この可愛い旅行本、はい。これでもいい旅行本ですね。旅行本でいいですよね。はい、旅行本でいいと思います。やっぱり旅行本すごいなぁ。飲食と貼るぐらいある。いや、飲食以上にあるんじゃないかな、下手したら、うん。はい。で、今度は、次の方は、チェコに行ってみました。あら、旅行ですね。はい。下。そのまま下か。はい、上下。上下。はい。ね。チェコ。もうこのまんまですよね、はい、チェコ。チェコです。チェコっと行ってきたんじゃない？あ、チョコっとか。ん？チェコ旅行。ほんの、チョコっと。あー、チョコっと、チェコっとじゃなかったね。はい。はい。まあまあ、センスは俺と同じ感じ。違うと思うよ。違うと思うよ、これ。うん。多分かかってないと思う。かかってないの？あ、多分。かけようよ。今、かけられました。はい。かけていこうよ。かけていきますか。かけていこう、かけていこう。え、これ次僕の大好きな本です。はい、これですね。はい。大好きな本。もうおいでよ、対抗の沼。これまあ言ってみれば名古屋旅行本だよね、いわば、ね。大阪です。ああ、俺はそうか。大阪です。大阪城か。大阪城です。そうだね。対抗になったのは大阪城、ね、です。これもね、でもちなみにあれだからね、漫画系で名古屋駅の近くに対抗って地名があるからね。対抗何丁目って。大阪にはないでしょ？ないです。うん。まあそうやって多分名古屋も発展だと思いますね。けど、大阪です。大阪でした。はい。はい、これが旅行もいいですか。歴史ですか、うん。対抗縛り。対抗縛り。はい。で、歴史だと思う。はい。まあ、旅してんじゃ旅してんだよね。うん。難しいところだね。はい。そして、スタグルも僕の大好きな、はい、スタグルも。はい。スタグルシリーズ。これなんかサッカー系のね、メディアとかでも確か取り上げられてたりもしますよね。はい。この人ね、話めちゃめちゃおもろいんですよ。そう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 。あの、サッカーとか僕らは見に行くわけじゃないけど、その時のエピソードがめちゃくちゃ面白くて。あのね、あの、密輸の話が、ね。あ、そう、密輸ね。はいはい、あの、あれでしょ、壁があってって話でしょ。あの、アウェー側は、あの、ろくなものが食べれないと。で、あの、ホーム側に、知人を作って、金網越しに密輸するっていう、そんな文化があんのっていう。ね、わかんないよね、それ、ね。これは何なんだ、いつも悩むんだけど、スポーツなの。いや、でもこれはやっぱり、飯なんじゃないかね。けど、サッカーのスタジアムグルメを再現してるから価値があるんだよ。じゃあ逆に言うと、そっか。あの、そこに分離してみようか、今回は。その、うん、食べ物本ではなくて。ていうか、スポーツが本当の多分出てこないんだよな。スポーツ、だって、出るとしたらモータースポーツのあそこの本ぐらいじゃない？あと、野球か、うん。でも野球のとこ最近参加してないもんね。そうね。あの、社会人野球。社会人野球の方とか。とりあえず食べ物に今回は入れてます。はい。で、次はこちらと。ロンドン。ロンドン。愉快なロンドン。これもね、めっちゃ可愛いんですよ、ね。そうそうそう。可愛い系のね。これ、やっぱあのね、こう、絵で表現できるこう情報誌って素晴らしいと俺は思う。そして羨ましいね。絵描けないから俺。これは旅行ですよね。ロンドンですもんね。ロンドン旅行ですね、これね。でもね、これロンドン。ロンドン、ロンドン、愉快なロンドンです。これはもう旅行ですね。旅行だね。トムズ・タクティクス。はい。もうこれシリーズもですね、まあちょっと。そうだね。これもよく売れてますよね。はい、これも旅行ですね。はい、旅行です。旅行増えてきた。旅行増えてきた。旅行がトップに躍り出そうな。ね。まあ、こちらもおなじみの。おなじみ。はい。ソシャゲメーカーの人材が。
年ね、新しくバージョンアップしていくという、ね、だから2021版もそのうち出るんでしょうは。はい、同じように。これでも、インフィニティマテリアルさんのこれ面白いのは、僕らほら、求人広告とかやってるじゃん。あ、そうそうそう。だからそういう意味ではね、ある意味で参考にもなる。そう、参考になる。これはどこで入れればいいのかな？これは社会なの？あれね。社会ちょっともう一回なんか。そうですね、社会はまた細分化が必要かな。まあ、あんま細分化しすぎてもしょうがないんだよ。これも悩むんだよな。地図らね。要するに地図イストってことでしょ？そうそう、ほら。ブラタモリとかアイノとかタモリクラブとか見てると分かると思いますけど、そのやっぱ地図イストの人多いですから、ね、けどこれも旅行じゃないんですよね。旅行じゃないで、地図を愛してやまない人なんだ。だからやっぱ地理なんだよね、ジャンルとしては。で、なんとか社会系？社会系。社会系の、やっぱ地理系、社会系が多分その中にできそうだね。できそうな感じですよね。こちらで。で、この。急になんか鉄道っぽいけど。これ同じ方ですね。地図らの方ですけど。これ基本一緒です。あ、そっか。地図だね、じゃあ。じゃあそう。これ交通じゃないもんね。交通じゃない。あ、チズラーチャンネルさんは散歩のジャンルにしてほしいって。散歩。旅行散歩。なるほどね。じゃあ旅行に入れとこう。うん、旅行に入れとこうか。なるほど。散歩ね。本人が言ってるの？本人が。本人が言ってるんだからもうそれはもう全然。あ、本人の場合は本人ですって言ってくださいね。コメント見てるだけだと分かんなかったりするんで。ていうか、まだ43人見てます。みんな暇？そう、続いて、戦闘絵日記。おいよ。戦闘？戦うの？お風呂に入ります。はい。本人です。ありがとう。はい。ニューヨークです。基本街歩きの本なんですって、さっきの。へぇ。ニューヨークね。え、これ、けど、歩いてるの？歩いてる、そうですよ。地図の上で旅をしようって書いてる。地図を見ながら行くんじゃないの？本当だ、写真が載ってる。これ、戦闘絵日記は、あ、本当に絵日記だ。絵日記。漫画で。あ、でも全部レポートだよ。そう、レポート。面白いね。戦闘はね、人気ありますからね。これは何だろう、このシリーズは。いっぱいある。いっぱいある。なるほど。旅散歩のジャンルなのか。いやけど、銭湯っていう文化っていうこともあるし、でもなんかほら文化だとさ考察って感じだけど、やっぱ紹介行ってみたっていう リアルな紹介とか、やっぱ旅に近いんじゃないかな。街歩きとか、そうね、街歩き、やっぱ散歩っていうのが多分独、さっきのこの、そうだ、独立する感じだよね。独立してくるかもしれない、この後。要するに宿泊を要しないものを散歩と称するみたいな、うん、あ、またイラン来ましたね。イランも一定のあれがあるんですかね、需要と供給があると思いますね。イラン、ペルシャ。ペルシャね、ペルシャね。そうだね、ペルシャ。これもね、またね。ここあの、はい、イスラム圏とまた違うのよね、ペルシャ語圏って。文化が全然違うんで。だから、あれです。揉めるんです。そう。まあ、イランことすなっていうね。イランだけに。ああ、かかってるって。そうです、そうです。いや、それかかってないだろ。あ、それかかってる。これでも旅ですかね。まあ旅でしょう、ね。旅ですかね。これ同じところですか？キューバの本は。はい、同じです。キューバもね、ちょっとね、行ってみたい。キューバ行きたいっすね。しのぶさん、旅行で本人。どのこのイラン本の方？イラン本の方かな？イラン本の人？イラン本の人。この、キューバ行った人？キューバ行った人、あ、しのぶさんって書いてあるから、そうだよね。これとこれはしのぶさんなんだ。旅行でお願いします。しのぶさん、本人見てるんだったら緊張するけど、素晴らしい本ですね、これ。いいよね。俺、キューバも興味あるんだよね。昔はね、葉巻とかちょっと吸ってたから、葉巻興味あったけど。葉巻なんか吸ってたもん。吸ってたよ。あ、だって俺、シガーバーとか言ってたもん。マジで。うん。意外にもね、いろんなもん一丁紙でやってるんですよ。まあ、ミスター一丁紙って。でもミスター一丁紙出てますから、ね。そう、ミスター一丁紙。なんだっけ、広く浅く。広く浅く、はい。もうあらゆるもの広く浅く。でもちゃんと全部覚えてるから。はい、で続きまして、こちら。北欧。これもやっぱり。あ、いいな、これ絵がいいじゃん。またこのいい雰囲気。ずるいよね、これ。ずるい。あとね、文字。これ好きなタイプの文字ですね。あの、セノーカッパ系のやつ。ああ、そうそう、わかる。カッパさんリスペクト系ですよね。これ、同じ方ですね。散歩日和。はい、これは、これも絶対旅行でしょ。そう、ね。旅行すげえな。うわ、これまたいいよ。
これいいよ、これ。あー、これいい。これテーマ決まってんだよ、これ。あ、なるほどね。あーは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 ー、文豪とかさ、あーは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 ー、あーはー、いいいい、これいい。これいいよね、これ。うん、またさ、地図もさ、もうダメ、見せてあげないと。立って、いや、これはいいぞ、これ、めでたい。今、ハモっちゃった。いや、これはいい。これはいいよね。この方がいい。これいい、すごくいい。この2冊いいよ。2冊いい。いい、これ、すごくいい。ていうか、その前のこの、これもイランも良かった。俺も、ちょっとキューバはもう、キューバ派。俺イランだぞ。このね、ゲバラまでいいですね。キューバの方がいい。キューバよりイランの方が、俺はイラン派。イランでもやっぱ、きらびやかでいいよね、色使いがね。うん、これいい。これいいわ。これやっぱちょっと旅行ジャンル、今回特に暑いんじゃない？うん、旅行効果多いね、やっぱりね。あ、これあの、ブラック FTZ さんね。はい。そう、これ前回もなんかそんなコメントしたけど、輝のトップから2番目の部屋ってどういうことじゃないんですよ。あ、どうもどうも。大崎を牛耳っていただきました。ゲストがいらっしゃいましたので、ご紹介を。はい、じゃあその辺に、今これ、あの、広角になってる。なんかいそう。こんばんは。こんばんは。はい、皆さん、こんばんは。知ってる人は知ってると思います。はい、知ってる人は知ってると思いますけど。ほぼ知ってると思います。あ、ここがね、今どこでやってるか。仕事上がり？あ、今の、駅前のマルシェで撤収してきました。ああ、お疲れ様です。はい、明日まだやるんでしょ？明日やります。あの、一部撤収。明日みかん買って帰る。はい、よろしければぜひ。いちごとかもあります。すごいですね。チラ見しながらやってます。400弱ぐらい。はい、ご紹介します。なんだっけ、大崎の元締めな綱島さんです。はい、どうもこんにちは。こんにちは。このバザッコの方には一部おなじみ、一部おなじみでございます。別に何しに来たってことですか。見に来たから。見に来たから。あの、この場所貸してくださってるんです。はい。あの、なのでここ今大崎でございます。はい、大崎。コミシェルの時にね、ちらっとこの場面映ったかもしれない。あ、そうですね。はい。そうですね。あ、そうだね。確かに。コミシェルの時だったね。そう。で、これ、一緒に見てください。加賀屋って旅館の、旅館スラムさん、有名なとこですけど。に泊まった。それもね、トップから2番目の部屋なの。へぇー。あれだ、トップで止めてくんないじゃない、下手したら。あ、そういうことなの？もうなんか、ああ、その、なんかこう、いろんな、今までその、ステータスを重ねた人しか貸さないとか。わかんないけど。まあ、それも読んだらわかるんじゃないかな。はい。はい、これ旅行でいいですか？旅行で。はい。で、パチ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 、こんばんは、こんばんは。ああ、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、あっちの、ありがとうございます。これでね、俺、これはすごい悩むんですけど。そうですね。これちょっと、ブラック、あの、PNP になってる。そうね、ブラックマジック。そうそうそう。これ、ちょっと、何の本なの、これ。ウィキメディアン総集編、ウィキペディアはこうして作られる。ちょっと、しかも分厚い。そう、めちゃ分厚い。めっちゃ分厚い。がっちり書いてる。字いっぱいあるんですか。教科書かっつうぐらい字いっぱい。俺、なんか、全部開けてる作業、手が止まって、これ何の本だと思ってめっちゃ悩んでたんですけど。なんかね、ウィキペディアの、うん、要するにウィキペディアってさ、素人、要するにみんなで編集する百科事典でしょ。それをやってるみたいな。で、それがどういうふうに変わっていくかの変遷みたいなのを記録を取ってる。要所要所書いてあるから。すげえ。そのウィキペメディアン日記、まあそのブログを書かれてるんだけど、要するにそのウィキペディアを、ああ、なんかそうね。へえ。なんかそのツール作ったりとかもしてるみたいな。カテゴリーなしと孤立されたページが更新されたんで、作業とか。僕やっぱりあれだ、さっき言ったみたいに、その、なんだっけ。ウィキペディアが育っていくのを観察日記みたいなもんだ。で、自分も参加してる。なんかそのウィキニュースに参加するようになってなんとかとかで。すごいね、これ。分厚い。すごい情報量。で、それをどこに分類するんだっちゃう。これ社会じゃない？社会かね、やっぱりね。文学ではないよね。文学じゃないね。社会だよね。テクノロジーまでいかないような気がするんだよね。あ、今コメントありましたけど、大崎の方にさっき保留したビール飲んだくれた分判定してもらいましょう。あ、これ？ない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 。これ、飲食と旅どっちだと思う？ジャンル分けするとしたら。うわぁ！だろ？今、紛糾してる。そう、紛糾してる。いや、これ、神の声で決めよう。神の声で。俺は旅って言った。俺は、高橋は飲食です。うわぁ！ビールに。これは、でも、いや。ああ、うわ、でもすごいとこ取れてるんですよ、これ。そうなの、そうなの、そうそう。これめちゃめちゃ難しいじゃないですか。けど、そんだけビールって集まってたら、やっぱ食べ物好きな人間としてもやっぱり刺さるじゃないですか。そう、確かにある。
まあ、両方に分けれる。両方に分けないですけどね。でも、そうじゃないか、ね。でも、確かに旅だけど、でも、写真の圧倒的良さが食い物じゃないですか。お、じゃあ食い物で。じゃあ食い物に決定しました。はい、じゃあ私の独断と偏見です。独断と偏見です。いや、これはビジュアルも素晴らしい。はい、決して俺が負けたわけじゃない。はい、はい。で、次。あ、これは僕持ってます。はい。僕買って持ってます。すごいっすね、これ。あの、これはもう、あの、ニコン F マウントのレンズ。まさに100本組みですけど、100本以上あったと思う、確か。まあ、要するにレンズ。はい、レンズはレビューですね。古いのも含まれる。これはもうカメラ。はい、これはもうカメラです。カメラ。これはもうカメラ。はい、転売カメラ。これも、PC、はい、これも僕大好きです。これ大好き。全部こうカメラ、PC メーカーですね。そうですね。安心学習グッズ。はい。全部一緒ですね。はい。これさっきのカメラのところに行けば、ね。はい、そうですね。ニンニクだよ。ニンニクちょっと先に出しておくよ。これね。ニンニクの余白。驚きだよ。カメラ。ちょっと見てみる。ニンニク？そしたら、なんか。こう来るの？最初ちょっとびっくりするでしょ。あ、そういうやつ。グラビアがある。あ、だから、うちの、あの、ほら、魚肉ソースの的な感じだよね。最初ね。でも、こっから変わってくる。そう。急にレビューになるんだよね。でしかもあのニンニクを打ち消すとニンニクのレビューをしてるわけじゃない。そうニンニクを打ち消すなんかと。あでもニンニクエッセイもあるよ。素晴らしいですね。いやすげえ。すげえな。でもまあ食い物でいいよね一応。でも水餃子とかの、うん、あのレシピもあるし、うん、これ食い物でいいじゃん。ねだけどこれまるでなんかファッション誌かのような作り。うわこの余白とかなんかも。いやもうこれこの表紙からしてもあの、ね、技物のあのやり方ってやり口です。後ろもまたすごいよね。いいデザインだね。これも食べ物というか、はい、はいはいはい、はい。これ大きさ。ああはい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 。これ見たことある。日本長大地名辞典、はい。要するに長ったらしい地名を。これさっきなんかあの亡くなった町名みたいな。そう。あの、社会のところ、はい。あれと同じ。渋しってことですね。はいはい。あそう、渋しね。はい。私もどう、鹿児島県人です。あ、なるほど。はい。で、こちらどういつまで。あれでもずーずーと。これちょっと、ね、動物系の見づらいのこうキラキラしてます、はい。はい、こんな感じで。はい、お見えの。そうなんですよ。テカテカしてる。これまさにあの動物系です、ね。はい、動物系だね。これは動物系。はい。これ何度か、うちも。出てます。でね、これ僕の大好き。ああ、そうですね、丸猫さん。はい、これ、割と新しいやつですね。というか、多分、映ったんだと思う。そう、丸猫さんお話ね、伺ったことがありますけど。丸猫さんはあれなんですよ。あの基本あの、コピー本で展開されてる方なので。吸ったのは珍しい。はい、ギリシャ哲学。もっと暗い。これ、皆さんやりませんか、ギリシャ哲学。趣味で始めるって感じ。はい、趣味逆に言うと、趣味で始める以外の選択肢はある。はい、仕事で始めるから。いや、もういいっすよ。僕、哲学大好き。そう、武田はね、哲学大好きなんです。これは。私は文学部哲学科、某大学落ちましたけど。文学部ですかね。どこだっけ、文学部。文学部。これだ。これだ。文学哲学。続きまして。で、こちら。続きまして、新宗教検定。2020。宗教検定。あ、しかもこれ問題用紙がもう、そう。すげえ。ちゃんとしたなんか。要するにそう、新興宗教系のことがいっぱい。ああ。そう。あの、面白い。新興宗教面白いね。これ、あの、ご本人見てるかわからないですけど、実際売るときには、一個一個パッケージしていただかないと多分処理できないので、ご注意ください。はい、はい。別店のものは無理なので、扱うのは。付録的な。はい。あの、全部袋に封入して納品をお願いします。これは文化社会。はい。そこの問題集。これすごいです。これ同じところです。同じところです。はい。はい。促進物？促進物の、はい、話です。はあ。促進物信仰。ありますね。うん。はい。それについての本。はい。まあ、文化。そうですね。系ですね。はい。で、まあ、次。260ぐらい。はい。これ、やっちゃう？まだいるんじゃない？今39だ。41になった。41になった。こっち44。うち一人で見てるわけです。うち一人ここで見てます。はい。すごいね。こんばんは。英国カントリーサイドで会いましょう。あれですね、まさにあの、湖水地方とかあっちの方とかう、うん、これもそうですね。あれです、旅行系です。はい。これもこだわりもあります。そうですね、いっぱいある。いっぱいあります。いっぱいある。もう。あ、セブンワンダーオブウェールズ。これガチですね。これはガチだ。漫画で。でも漫画でいいですね。あ、読みやすいですね。はい、読みやすい。すごくいいですね。これはいい。これはいい。すごいですね。スコットランド。なんかでも今回あれだね、旅行本熱いね。旅行本熱いし。レベルが高い。うん、レベルが高い。てか、プロなんじゃないかって方も。そう。まあ、旅行です、ね。はい、旅行。同じところで、トランク。
まあ、似たようなもんですね。それも旅行、はい、旅行イギリスのあれがトランクに。あ、留学されてたんだ。あ、そう、ね、なるほどね。俺は留年してたよ。俺は留年してる。あ、でも短期留学かもしれない。なるほど。はい、トランク。あ、全部イギリス。まあ、冬編ですね。春夏秋冬になってるのかな。春、春がないです。春がない。売り切れてるのかもしれない。あ、なるほど。で、さらに。あ、お城。お城か、お城いいなぁ。これね、絶対ね、売れると思う。ちょっと見せます。あーあー、いいですね。じゃあ、これ一瞬ね。違う。いや、これは売れるわ。絶対売れる、その。あのね、これ資料集としてもいいですよ。ファンタジー系のものとか、書いたり作ったりしてる人とか、そういうの書く人いいですね。これだってすごいよ。だってドラゴンの伝説。ほら、ドラゴン。俺の伝説が。すごい、いいっすね。すごい、あ、ちゃんと場所とか。あ、すごい、アクセス、レーティング。トイレは少し分かりづらい。これいいわ。同じパターンで、これ、教会パターンもある。これ、これがセットで、教会好きな。あ、建物好きな人。さらに言うと、もっといいのありますよ。これ、石。あ、石。ストーンヘンジ的な。石。あ、これやっぱ島プリだ。島マプリント。ああ。うちも作ったことがある、島マプリント。これ、取材に行った。修道院、そうだよね。いいな、これ。てか、一緒に行った。一緒に行った。鹿児島で吸ってるって話は。あ、そう。いや、これいいね。このシリーズめっちゃいいっす。これ学術的な価値がすごく高いですよ。すごい、これ。これ図鑑だよ、図鑑。全部見て回ったわけでしょ、これ。だから要するに、留学してる時とかに多分回ったんだもんね。回り倒したってことですね。うん。だってこれ63本城になってるからね。城が63でしょ。で、石が45でしょ。うん、これ教科 48? だから全部150ぐらいあったんですよ。でも全部ウェールズだから、ウェールズで。そうだ、ウェールズに留学してたから。くもなく回ったんだもんね。すごいね。46の教会と、2のイングランド2の教会。すごいね。いや、もう、まあ、旅行か。旅行か。これはもう、セットで買ってください。これはお見事です。見事ですね。これは売れます。すごいですね。すごいね。こういうのこそ、商業本じゃやりにくいんだよね。そこまで尖っちゃうと。けど、多分、すぐなんか声、かかりそうだよね。かかる気がするね。コンテンツがすでにあるもの。うん。すげえ。あれ、このまま多分、すり直したら多分、全然通用する。ほんと、ほんと。いやー、なんか、よく見たことある本が一番多いので。ああ、よく知ってるやつが。あ、もう同じ。何も語らなくていいよね。語らなくていいよね。語らなくていいよね。この人はもう、売れちゃう。俺も大体個人的に持ってる。個人的に。かつ、流れ先も。流れ重ねるから。いやいや、コリラック版だけずっと長くやる。おまけで作ったやつ。いや、これもすごいですよ、本当に。これ食べ方図説。どういう順で食いますかっていうね。素朴な疑問を真面目に検証したっていう。素朴すぎる。すごいのが、芸能人とか有名人とかね、出てくるとこが卑怯だよ。いや、ずるい。けど、そうだけど、けどやっぱ目の付けどころがすごい。そうそうそう。これ商売じゃできないもんね。そう、できない、これは。また、崎陽軒のシウマイ弁当っていいっていうところがいいチョイスですね。チョイスだね。こだわりありますもん、だって誰しも。そう。俺も腹減ってきちゃった。で、まあ、これ食べ物。食べ物ですね。はい。あ、これも、あ、これ俺持ってもうこれ、毎度、これもいいっすよね。公園遊具。遊具の写真集。これ本当、初めて見たとき、衝撃だったんだけど。これさ、またさ、ライティングがいいっていうのさ、夜基本夜が多いんですよね、そう。だから、下手したら通報されたこととかありそうだよね。夜にさ、公園遊具にバンバンライティングしてさ、写真撮ってたらさ、そら通報されるだろう。そう、同じように。屋上遊具。ああ。これはすごいですよ。留守番犬ばっかり撮ってるの。へぇ玄関の前にいる。置物じゃなくて。置物じゃなくて。リアル。リアルワン。リアルワン。これは動物でいいんですかね。写真集動物動物だ。動物か。動物だよ。あえて分けましょう。そう、動物、動物。あえてたまには違うジャンルに行ってもらいましょう。で、こっちは銭湯です。これも写真集写真集です。あ、本当だ。すごい。やっぱ色合いの出し方がプロ。綺麗ですね。そうね。発色綺麗だな。いや、俺あんまカメラ詳しくないけど、この人多分めちゃめちゃテクニックがあるところで。またさ、銭湯暗いんだよ。でしょ？だからこの公園遊具もそうですけど、ライティングがすごいですよね、この人。コントラストが効いてますね。2015年。すごい。あ、これもなんか、これでも協力してもらわないと撮れないよね、これ。そうですね。お願いしたいね、そう、撮らないと。これなんだろうね。写真集かな。写真集でしょ。写真集。あ、プラレールでしょ。プラレール。プラレールですね。これ、あれですよ。
なんだったっけ、表に持ち出してるやつだ。そう。あの、公園とか、なんか、欄干のとことか。あれです、あれでしょ、ミニカーの写真さんみたいな感じだね。そうそうそう。で、基本的に、井の頭線沿線で撮ってる。へぇでも、車両は井の頭線以外。そう。そこが面白いところなんですよ。これも、外で置いてやってたら、なかなか怪しい。なかなか怪しさ。ああ、小山駅。富士見ヶ丘駅。すごい。あ、ちゃんとそれっぽくしてるんだ、そうそう。効果を作ったりして。まあ、これはまあね、あの、写真。はい、写真。写真。写真集っていうジャンルがあると面白い。だから同人写真集ってね、一ジャンルを。でも、全く人間が写ってないっていうね。ほぼほぼは。お家で作れる。台湾で。台湾結構人気っすよね。台湾多いっすね。俺も台湾は一回だけ行きましたけど。で、同じ方が。ハワイ。ハワイ。ワイハー。ワイハー。ワイハーですね。お腹すいた。もこもこ食べたい。で、次が。で、肉？そう、肉？なぜか突然肉。突然、神戸ビーフ。一緒なんですけどね、全部今まで作者の方は。なぜか突然。あ、漫画の作品。実写と漫画。そう、実写と漫画の合わせ技。合わせ技なんですね。いや、人が漫画で、そうそう。物が実写。あ、ポートピアホテルじゃん。そう。の本でございます。食い物。食い物ね。はい。ひたすら食い物。ひたすら食い物。はい、ごめんなさい。ちょっとここで何をやってるかわからないという人のために一旦説明しました。一旦説明。いるのか、そんな。はい。3月の、なんだっけ、22日から行われる、東急ハンズ新宿店でね、同人誌を売るっていうイベントをやります。で、そこの、ためのですね、見本誌を今分類しているところでございます。今回は、ランダム配置ではなく、ジャンルごとに分類しておりますので、そのジャンルの分類を決めているところです。はい。次は、次。じゃじゃん。ウィーン音楽家聖地巡り。これでも今、ベートーベン没後100、なんか何十周年。あ、そうなんですね。はい。去年、去年か。去年だと、なんかタイムリーだ。本人です、来ました。フィドル・ファドルさん。フィドル・ファドルさん。あ、これですね。フィドル・ファドルさん。ウィーン、学生時代からクラシック大好きだという方です。ああ、そうなんです。まあね、クラシック好きだったウィンはね、聖地だらけですからね。現在の仕事はハンドメイドクリエイターで、ボードゲーム、カッコ、囲碁、将棋、チェスのグッズ制作を主。へぇ、そのままやってらっしゃるんだ。はぁ。いや、もう、ま、全然マルチジャンルですいません。でも、私なんかマルチジャンルの極みみたいな人間なので全然 OK ですよ。すごいですね。すごい。で、何に言えるかですよ。旅？旅じゃないかな、やっぱり。聖地巡り。聖地巡りもね。うん。やっぱ旅今回強いな。すごい。いいっすね。同じところが。ちょっと私、あの、将棋好きなんで、将棋の駒とかも欲しいです。欲しいですじゃねえよ。欲しいです。欲しいですよね。次は。誰？同じ人。同じ方？後ろが。あ、でもこれも同じ方。なんか作曲家の方みたいですね。プロコフィエフ。ごめんなさい、あの、過分にして存じ上げないので、ちょっと見てみよう。これで勉強した方がいい。1918年、ピアノソナタ3本を含む新曲を発表したプロコフィエフ。前年ロシア革命が起き、創作活動の思いに集中できなくなりロシアから離れた。あ、ロシアから亡命した作曲家ってことなんですね。で、それの滞在先が日本。日本の？だって横浜とかで、横浜でしか作曲家。本当だ。いや、ウィーン突然やってたと思った。うん。カフェ、ほら。へぇー。ね、過去の旅行ですよね。はい。で、こちら。あ、これは私も持ってます。はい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 。手錠萌えさんね。おなじみですね、もう。おなじみです。手錠萌えさんって、どこがメインなんだろう評論なのかな評論でしょ評論。ガチ、っていうかガチ評論ガチ評論の人。そうそうそう。あの、商業本もね、出されてますからね。お笑いの。お笑いやつとか。これ面白いですよ。エッセイ。これはもう、はい。ただ、これをどうするかな。カレー100点。はい。カレー100点デビューした。なぜかエモいコラムになった。いや、この人ね、あの、タイトルの付け方が抜群。あの、今時だよね。そう、いいセンスしてる。でも、これは食べ物でいいと思います。いいよね。はい。これは食べ物。これだけは食べ物でいいね。はい。次、続きまして。来た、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 これ。これは見えない。来た、これ。はい。明治時代の歴史問題。なんかね、すごいよね。さっきの、もうなんか。これ、あ、そっか。基本、高校なの？いや、今で言う大学ですね、ほぼ。だって、距離の計算がゴリとか。明治だもんね。そうですよね。無事、あの、女学生の割合は。女子半学校は、後の東京教育大学、後の、筑波大学でいいのかな。これは、文化じゃないですか。さっき入試のやつと、数学は算術と書いてあるんです。でも、数学今ではね、同じですよ。数学変わんないよ、変わんない、変わんない。数学はそんな変わんない。
はい、そして続いて、あ、いいね、いい顔、あれいい写真、ね、いい写真です、いいね、あ、散歩、ハンバーグの人ですね、ハンバーグの人、はい、あのもう今じゃ超有名になっちゃった方ですね、あの、なんかもはやひき肉使えば何でもハンバーグだって言ってましたね、言ってた、あの担々麺ももはやハンバーグですって、はい、この方あのツイッターで何回か絡んだことあります、後藤さんですね、はい、ハンバーグの方、もう私あのハンバーグ師匠が好きなんで、ハンバーグ師匠と絡んでるのを YouTube とかもよく見てます、はい、いやしかしこの、いいな、俺もハンバーグ師匠と仕事してな、いやこのいいですね、これいいよ、写真このこの写真本当にいいですね、これ本当にいい写真、いやそれ裏もいいんだよ写真、裏もいいですね、裏もね。いやー、ちょっと腹減った。けど、これは、これはハンバーグ写真集売れると思うな、これ。たぶん、これパッて並んでて、ハンバーグ写真集って言葉が目に入ったら、うどういうことってなるじゃないですか。そうそうそう。しかも、このいい笑顔、ね、そう。どういうことってなってる、ね、それじゃあ、どうするの、食べ物にするの、食べ物です。食べ物、食べ物、はい。もう、これはもう、多分独断と偏見で食べ物。はい、っていうか、食べ物以外考えられません、ね。ちょっと腹減っちゃうしね。はい。じゃあ、ここで、臼井総理が、放送内に何回腹が減ったかというのがクイズになる、クイズ、クイズ何回言ったでしょう、全部一応見直せば分かっちゃうから。じゃあそれを、書いて送ってくれた人に、同人誌買う権利を差し上げますので買う権利で、買う権利、ああ、これもあのおなじみ、お、あ、はいはい、交通向き研究会、はいはい、マルスちゃん、大崎でも何回か来てらっしゃいますね、はい、そうですね、はい、あの貢献配ってますね、はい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 、これすでにあのマルス端末、ね、あの発見する、切符発見する端末とその切符ですね。すごいですね。最初来た時これ何者かと。そう。これ、こういうジャンルがあるんでしょ？あ、そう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 。切符は切符ジャンル。このわざわざそのなんか珍しいその印字をしてもらうために。うんうんうん、あ、そうそうそう。あの、一番わかりやすいのが、あの、なんだっけ、役所の中にある JTB とかだと、なんだっけ、国土交通省発行の切符になるとかってあるんですよ。そういうやつ、そういうやつ。あとなんか経由駅が違ったり、そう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 、表記が違うとか、昔はそれこそあのなんか車掌さんが出す手書きのやつとかがあったりとかして、まあ今でもなんかその追加でね、そう、あの団体列車とか手書きですよね、そうそうそう、あの夢桟橋のあの、ああ、そうか、あの電車って手書きなんですよ、これすごい、そう、いっぱいいっぱいあるこのシリーズだけで、はい、すごい、これはもうザ交通シリーズですね、これはもうガンガン売れるやつですかね、はい、鉄道なんだろうけど、そうね、鉄道の中でも割とシステムにこう寄ってるというか、なんかあれですよね、あの社会の方にも入れてみたいものですよね、これはね、まあ実際はね、やっぱ鉄道に興味ないから、これが結構な、これ私持ってますけど、はいはいはい、こういうのってね、実務的にも実は なんかなかなか現場で重宝されるようなものだったりする、あれの持ってるらしいですよ、現場の人はこれみんなよく言われるそうです、本人が言ってました、なるほど、はい、でこれ、お、はいはい、もうこれはもう大事な話ですね、はい、これもいいですね、この間あのなんかこういう古い自販機で有名なあの相模原の中古車タイヤ屋さん行ってきましたけど、うん、はい、初めて何のかなに初めて行ったのめっちゃ良かったけど、これも悩むんだよな、どこに入れるかが、そうね、社会なのか何なのか、飲食物なのか、入れる旅なのか、旅ではない、いろんなとこには行ってるものの、そう、飲食なのか、けどやっぱり社会か。社会じゃない。自動販売機っていう歴史ですもんね。その中のものの味をうんぬんしてるわけじゃないわけだから、これはやっぱ社会だと思うけどね。そうですね。わけるよ。あ、はい、だって自動販売機、なんか自動販売機にフォーカスしてるわけだから、ね。そうそうそう。じゃあ、社会。はい。まだ40人いるよ。まだ40人いるよ。みんな暇？ね、そう、あの、外出かけられませんからね、今ね、うん、はい、もうちょっと何やっちゃうか、やっちゃいますか、うん、はいはい、で次は続きまして、続きまして、続きましてこちらでございます、はい、大人社会科見学、こちらもね同じで、おていうか社会科見学シリーズでも何サークルかありますね、うん、あ、そうそう、もうベタにしてたんですかね、はい、で、あ、作業しながら見てます、ありがとうございます、こちら刀剣ブックレビュー中、刀剣乱舞の刀剣と違うわね、あ、そう、刀の本にガチの刀剣、うん、だね、うん、おー、好き、でも多分刀剣乱舞とかから入った刀に興味持った人のためのブックだから、俺あの似たようなやつカンコレで出したことありますよ、あ、それで戦艦、そう、カンコレ提督のためのブックガイドっていう、あ、ガチの戦艦の歴史だ、歴史ですね、はい、これは水晶の粉を持って、こ
これもエッセイなんですか。名まあ刀です。刀系の、歴史ですか。うん、作品、うん、ちょっとして。まあ、東光さんの話。あ、そうだね。東光さん、うん、堀川国広にまつわる認識の変化を、すごいね、こう、ワンジャンルにこう特化して、こうなるのね、うん。近年の認識と過去の認識の変化を中心に、なんか、著者の興味の重くもは調べまとめたものですと。めっちゃ刺さる、そう狭いけど、むちゃくちゃ刺さるだろう。そうだね。絶対、キャーって声上げるだろうね。そうだね。出会ったら。やっぱり、この歴史とかその文化のね。あ、おなじみさんが、あ、これ、武蔵野ウイングさんね。持ってますか、これ、山手線ね。大阪に欠かせません、これ。この投稿に山手線ね。山手線、これはね、もう本当、普通にあの本屋さんで売るべきだと思う。そう、これはね。商業出版として出すべきだと思う。またね、紙もいいんだ。そう、なんかいいっすよね、これね。そのファンズに来た同人誌を手に取る人には、その紙に対するこだわりっていうのを知ってもらいたいですよね。うんうん、あ、でもなんか、ファンズに来る人はなんとなく分かってくれると思うよ。でだからそこをなんていうかな、作ってる人たちは実はそこまで含めてのそのなんていうかな、あの楽しみなんですよっていうことは伝えたい、うん、想定とかね。そうそうそう、さっきのほらそれこそあのカップスターの方のさ、カップスターの表面と同じようにだんだんになってるとかさ、そういうのをちょっと伝えていきたいですよね。はい、でこちら、これはこれ、なこれ何なの、横須賀線、スカレンジ、これ電車、横須賀線ですね、の電車、多分列車車両にフォーカスしてる、この接道ですね。はい、ちょっとこちらは鉄道、鉄道が増えてきましたね。はい、鉄道増えてきました。あの追い込んでます。鉄道追い込んでます。次は、あ、これはあの、はい、もうこれはあの、同時にうさぎ会計さんはね、あのこのジャンルのまた、はい、オーソリティです。専門家の方ですかね。あ、ね、専門家。はい、簿記。大事ですね。会計士さんだったか税理士さんだったか。そう、どっちかだね。はい。医療費控除。意外とこういうね、わかりやすく、うん、あの、なんだろう、可愛く、漫画で書いてる本ってないんですよね。そうそうそう。あのね、こういうのが200ページ、300ページだともう読む気なくなるんですよ。このいい金のさですね。そうそうそう。はい。これどこに社会にいるかな、これ社会に、社会か。社会がだいぶ今度、もう、まあ、じゃあ、なんかもいいかって。でも面白いのもね、うん、あれバーンと並んでて。うんうん、で、こちら、ミニチュア。あ、ドール系ですか。トゥーシューズ。トゥーシューズ。トゥーシューズなの。バレーの時の靴だね。そうだね。あの、つま先立ちできるやつだよね。うんうんうん、あー、ほんと、あ、ほんとだ。ドールのちっちゃい。すごいね。あ、だから12分の1なんだ。まんまだった。12分の1と6分の1があるよね、だいたい。そう、4センチ、4センチ。4センチってどうなんだろうね。相当ちっちゃい。わかんない。4センチ結構あるんじゃないですか。だってドールの4センチ結構でかくないですか、こんぐらい。でもそれの、あ、でもそうか。靴。詳しくないやつがガン首3人揃えて、もう熟読しているという、この不思議な光景ね。いや、だって、ちゃんと肩から。あ、すごいすごい。肩起こしてんだよ。で、しかもこれ、靴だけでしょ。そう、靴だけ。靴だけ。ドールそのものの話じゃないんだもんね。靴だけ。ドールと靴だけでしょ。すごいよね。すごすぎるよね、これ。ニッチー。いやー、すごいな、これ。これ何なの、これ、ジャンルは。これ。ジャンルが。ジャンル何なの、これ。まあ、確かに手芸系みたいなものはないもんね。雑貨とか。だから、文具雑貨みたいなやつに していこうか。文具雑貨か。うん、例えばここから革小物出てきたら、あ、そうそうそう、革小物出てきたら出てきそうだから、こういうの。じゃあどう、あ、またほら、大人の博物館、ね、また社会やっぱ企業博物館はね、面白いよ、面白いよ、実際これも社会ですね、社会ですね、はい、これもなんか読み比べてほしいですよね。うん、お、違うの、同じです、ね、アンドカヤック、入り表島だ、これ山根、ロビンソン出てくる。ロビンソン出てくる。ロビンソン。あ、何前半詞なの、前半詞か。ロビンソン出てくる。ロビンソン出てくる。わ、はい、からない人は、はい、わからない人は、水曜どうでしょう、ログってください。はい、全員わかりました。はい、これ、ロビンソン。これは旅でいいですか、ね、旅でいいんじゃないですかね。はい、もう入り表島ですから、ね、そうですね。完全ロビンソンしか言わない。はい、ロビンソンです。はい。はい、これさっきの、ね、あ、そうですね。はい、はい、社会。社会。博物館。大人。はい、もともと、要するにもともとこういう。そうそうそう。分冊になってたやつをさっきの分厚いやつに。その周辺にする。まあこれは、同人誌の世界ではよくある手法ですね。うん、はい。これも多分。てか多いね。すごい言われる文章なんですね。あ、靴の。はいはいはい。黒天さんね。黒天さんね。はい、おなじみ。おなじみでございます。これはね、またね、いいとこついてんだ。ね、このサークル差し入れに使える。まあ今ね、イベントがないからあれですけどね。なんか食べ物ですね。そうそうそう。はい。で、こちらも、
じゃあ、これはじゃあ、ドラゴンに。あ、ドラゴン、ドラゴンにしますね。こちら。はい、はい、朝食、朝食王でございますね。大阪で朝食を食べるらしいです。あの、さ、黒田さん曰く、あんまり売れてなかったらしいんで。ったあの、売れなかったらしいんで。はい、買ってください。ご本人がツイッターでおっしゃってました。はい、ぜひ、お願いします。あの、あれだからね、あの、本のうんぬんじゃなくて、大阪の苔に。あ、そうそう。大崎で朝食を食べてくれないっていうことなんですよ。そうなんですよ。で、あの方、いろいろと裏でいろいろとあってお世話になってる。忖度。はい、はい、はい。これ食べ物でいいんですか？食べ物でいいんですか？で、意外と朝食食えるところがあると。あるということですよね。はい、で、同じくこれ東京駅で買える。これ飲めるじゃないんですよね。そう、買えるんです。買えるなんです。要するに買って、例えば新幹線に乗っていくでも。それも面白いですよね、これ。だって、イートインなしと書いてますからね。そう。まさに買っていくだけのやつ。これも食べる。はい、はい。いいですね。次、これ、俺今回の一番のおすすめ。あ、これですね。はい。犬のね、図鑑なんだけど、絵なんですよ。イラスト。ああ、手書き。手書きの、なんか、いい線のね、ボールペン。ボールペンなんですね。ボールペン、つけペンかボールペンか。これはね、ぜひ見てほしいよね、このタッチはね。ああ、すごい。ちょっと見せていいか。特徴捉えてますね。よくないこれ。これ欲しい。すごいですね。これいいですね。これちょっと食付けを。これ犬好きとしては、まあ、うさぎ好きですけど。いや、俺、ワンコ好きですよ。昔飼ってましたから。引き続き図鑑本は作っていくので。引き続き出てくる。引き続き出てくる。はい。今度は違う図鑑かもしれないですね。で、次は、ふんわりみこ。女性用のなんか、あれですね、用品の、女子向けの本ですね。可愛らしい、僕らが使うことのない。はい。っていうか、絵がめっちゃ可愛い。本当、絵可愛いね。絵可愛いです、めっちゃめちゃ。すげえ、なんか。これなんか、女性は面白い。女性は絶対面白いんじゃないかな。これ何ヘルスケアのヘルスケアでいいのかね。けどこれ多分買った方がいいと思う。面白いね。ふんわりみこ。これプロでしょ。まあ多分プロの方じゃないですか。絵の感じがちょっとね。ちょっとね。こなれてるもんね。アマチュアのあれじゃない。楽しいね。はい、着きました。我々の大好きな。我々の大好きな。いや、これすごいですね。あの、先ほど分かりましたけど、南極もジャンルができる。他にもう一つ。南極ってジャンル。これ、本当すごいっす。昭和基地。そう、これ、あの、観測隊員として行かれていた方の、実際に、実体験なんですね。研究員で行ってたんですね。そうですね、研究員。その時に撮った写真とかで合成されているという。リアル。あ、かわいい。これ、どうすりゃいいんだ。でもさっき南極社会にしたんだよね。社会でしょ。うん、じゃ社会。すごいですね。写真がおすすめはね、これ。そうそう、資料で見る。これはちょっとね、他ではなかなか。おお、すげえ。でしょ、おお、すげえ。これおすすめ、この資料で。これもすごいですね。あと俺、この好きなの、この建物編もそうです。全部見えてるのか。見えてる、全然見えてる。一応。はい。まあ、これは我々大ファンです。はい。超好き。楽しいですね。南極。じゃあ、最後の山も行きましょう。おお、行けちゃうね、行けちゃいましょう。まあ、細かい作業まだあるんですよ。なんで、せっかく明日チャンネルでやろうと思ってたもんね。またなんかやる。はい、次、あ、寮長ですね。はい、あ、寮長だ、寮長。これ、説明しておくと、旅先行って、あの、100円とか、あの、入金するんですよ。そうすると、あの、通帳に、その行った場所の郵便局の名前が出てくるので、それをまあ、コレクションしていくということですね。はい、そういうことですね。はい。を、趣味にされてる方が、それを、それぞれ日本にされてた、旅ですね。はい。で、こちら、どうはい。これ、まさにこの、海軍旧海軍船が、どう沈んだかっていうのを調べて、そんなのが調べてたんだ。あの、この方、他の本とか見るとそうなんですけど、それこそ、あの、取材とかもされて、その旧乗組員の方に取材されてたりとか、現場行かれてたりとか。なるほど。あの、それこそ沈んだ現場、海外まで行って、へぇ取ってくるみたいなのもされてます。旅でいい旅なのかな旅じゃないと思うね。歴史だと思うよ。歴史かミリタリーか。ミリタリーがないんだよ。そう、ミリタリーないのか。あの、ジャンルはだけど他にないんだよ。そうだ。ああ。じゃあ、そっち歴史でいいと思う。はい。ミリタリー本ないんだよね、今回ね。まあやっぱ、さすがに東京ハンズだと売りづらいとみんな思ったのか。はい、こちら。
フードマップ。謎フードマップ。その謎フードっていうのはまず謎なんだけど。歌舞伎町。ね。ちょっと待って、謎フード見てみようか。20周年記念しよう。カレー編。カレーはもともとあったんだけど。謎フードとは、定義を読みます。変わった食べ物。謎と変わったは違うぞ。カッコ、例、甘口メロンスパ、たこ焼き風ラムネ。ああ、変わったお店デカ盛りと食べ物にまつわる謎のものなら何でもありだそうです。ああ、そういうことか。チンってことでしょ。チンだね。チンね、謎というよりは。だからなんかサソリを食ってるとこだ。ああ、そういうことか。ああ、カレーはわかりやすい。それを20年以上やってる。やってるみたいな。でも結構あれだ、アトランダムですよ。うんうん。なんか知ってるもん出てきた。ああ、身近な、身近なやつが、ついこの間、身近なやつ。18金カレーが。ロボットレストランと思ってる。まあまあ、なんかしらこういう。だちょっと変わった、あの、料理とか、お店とかっていう。そうですね。なるほどね。これのカレー。カレーです。一番、まあ、イチゴがあったんですね。これやっぱ食べ物でいいんじゃないですか、食べ物ですね。はい、なるほどね。あれでね。カレー。18金。これはまあ、カレーって食べ物。はい、で、どこだったこれなんですか。ああ、コミケとかのスタッフ残酷物語。ちょっと見てみましょう。スタッフ残酷物語、ちょっと見てみよう。なんか、血生臭い絵が。ねえ。けど、この、あれをしてるってことは最近のかな。最近ですよ。マスクしてるってことは。マスクしてる頃。そうだね。だって書いてあるよ。あの、コロナで開催できないとか。ああ、じゃあ本当に最近、去年作ったんですね。うん、なんかね、要するにその同人誌即売会にまつわるエトセトラっていう感じだよね。うん、あるある的な。これ何の？で、それ4コマ漫画で。ああ、これ、あれでいい？漫画アニメとかでいい？漫画アニメなのか社会なのかだけど、漫画アニメでいいんじゃないかな。よくないだろう。うんうん、まあ、この社会ではある。社会があるんで。うん、はい。でけど、なんか、刺さり度合いで言うたら、そうじゃない、そっちの方がいいと思います。あの、さっきの。近代麻雀とか。近代麻雀じゃねえって言ったから。麻雀の本、近代麻雀だけじゃねえから。ちょっとじゃあ、引きの絵もたまには。はい、こんにちは。こんにちは。こんにちは。こんばんは。よし、こんばんは。戻ります。と、はい、こちらと、はい。テントサウナ。あ、テントサウナね、今流行ってんでしょ？らしいですね。てか、なんか、アウトドア自体がね、すごい。そうそう、今ね、あの、ソロキャンとかもそうだけど。これ、旅じゃない？旅じゃないね。何？これ何だろう。サウナだとヘルス？もうね、出してますからね。ちょっとやっぱ、アウトドア。アウトドア。若干テクノロジー？あーそうだね。でもアウトドアやっぱ旅行系になるのかな。そう、旅行散歩系。キャンプ本ってさ、前出てたことあったよね。あったけど。うん。けど文化社会って言われば文化社会で、ね。そうだね、難しいなぁ。まあ、要するにこれ誰が読んだらこれを、そうだね。って思うからですよ。うんうんうん。でも、文化社会のあのラインナップの中に入ってるっていうのはちょっと考えづらくない？うんうん、銭湯ってどこに置いたんだっけ？銭湯文化だと思う。ああ、じゃあそれでもいいのか。文化社会じゃないな。でも旅じゃない気がする。旅じゃないね、確かにね。旅なんだけど、旅なんだけど。うん、文化社会の方文化社会。はい。で、アライグマか。アライ、タヌキとアライグマ。あ、これ同じ。タヌキとアライグマ。一緒、一緒、一緒。はい、またじゃあ、たぬきアライグマサークルが。なんでこのたぬきついてるの？そう、めっちゃたぬきなんですよ。あのたぬきとアライグマじゃなかった、アナグマだった。海間違っちゃった。たぬき島が、どんどん。アナグマつながりで将棋本とか来ねえから。たぬきシリーズできたの。ミリタリーよりたぬきの方が多いっていう。そう、ミリタリーよりたぬきの方が多い。なんだ、うちのイベント。ほんとだよ。これすごいチョコレート。チョコチョコ。チョコチョコ。チョコ、そう、チョコ。チョコラニチョコレート。チョコ。テイスト、簡単テイスティング。産地別カカオの特徴だって。これはね、ちょっと体験でもチョコラニだってすごい、遺伝子とか発酵とかって書いてある。そう、これは欲しい。カカオの味は遺伝子で決まる。そうなの？って書いてある。漫画、あ、でもまたこれプロの技ですね。おそらくプロだと思いますよ。確かにあの、はい、希少なカカオ豆があるとかいろいろね、聞きますけど、ね。まあ、これ全部食べ物食べ物ね。はい、これいいね。すごいね。はい。コメントで、タヌキ強い。そう、タヌキ強いんだよ。タヌキ強い。今、タヌキしか46人の方に見ていただいております。で、これ、また、これ、鉄。確かに、鉄そう、俺ちょっとググッときちゃったやつ。これ、ロシア。おー、すげえ！しかも、モスクワ近くです。
うわー、美しいですね、これ。めっちゃいいよ。ステンドグラスとかやばい。これが何 ?1 号線と5号線です。5号線、はい。これすごいな。めっちゃいいです、これ。これすげえ、鉄道ですか、難しいよね。旅ですか、駅か旅なのか。でも旅なんじゃない、車両がバンバン乗ってる感じじゃない。うん、そうです、駅ですもんね。うんうん、いや、あ、これは建築すごいですね。これ建築すごいよね。建築にも入れたいな、あったらね、うん。そうなんだね。あったら建築でしょ。建築は結構、なんかそれっぽいもんあったからね。あるけど。うん、まあでもちょっと、まあ、旅で。旅です、ね。今回旅強いしね。今回旅強いんで、旅中心をしてる感じでね。旅 VS タヌキみたいな感じですか。いや、ちょ、そこまでじゃない。飲食あんだから、こんだけ。なんだ、旅 VS タヌキ。ちょっと、どんな滝の絵撮らせてもらうけど、これ全部飲食だからね。これ。さすがにタヌキはね、そこまではない。タヌキ。でも10冊近くあるんでしょ。そう、タヌキ。タヌキすごいいっぱい。じゃ続きまして、こちら、ドン。はい。チロルチョコのパッケージ。おぉ、すげえ。これね、よく見ると、ここ書いてあるの、チロルって。すげえよ、これ。表紙でも、そう。チロルチョコの包み紙全部展開した状態で。すごい。これメーカーさんに。そう、これメーカーも持って、下手したら持ってないじゃないかもしれないよ。これは、うわ、すごい。これはすごい。これ食べ物でいいですよね。食べ物のパッケージ。なんかデザインってジャンルがあったら欲しいっていうところだよね。デザイン。そうね。なんかさ、やっぱ食べ物は食べてるとことかさ、味をうんぬんっていうのがやっぱ欲しいなと思う。いや、けどこれ味のバリエーションっていうふうに考えられるから。ああ、なるほど、ね。確かに味のバリエーション。なんだろうな。みたらし団子も。まあ、どこに行くかって言ったら確かに食べ物とか。例えばコーンジュースのやつがあるとか、ほうじ茶ラテの味があるんだ。まあ、そうね。梨味でもこんなに。デザインよりはどっちかってそこがメインだと俺は思うな。こういう食べ味があったんですよっていう。うん、すごい。いや、だとしたら展開させていくっていうところの意味をって考えちゃったんだよね、俺は。それは多分なんていうかね、見せ方に、そういう見せ方が面白いと思ったんじゃないですか、多分。腕玉もいっぱいいる。まあ、多分これデザインでじゃないと思うけどね、本人は。でもなんかこう並べるとなんかデザイン的価値が見えちゃう。いや、だから表紙を見て俺はデザイン本なのかなと思った。まあね、確かに。もしその食べ物の味のバリエーションを強く押したいんだったら、こういう俺はデザインしないと思ったの。うん、そうね。中の、まあ、でもあと同じ味で違うパッケージが出てるから。うん、そうそう。そういうとこで、まあ。でもやっぱりチロルチョコっていう点では食い物なんじゃないかなと。まあ、多分これ面白いと思ってくれる人はやっぱ食べ物に興味がある、うん。まあ、そんな気がします。はい、あ、メリーナ。あ、メリーナ。はい、おなじみの。おなじみですね。はい。第4回のイラストをね、はい、ポスターお願いした。いつも日本酒ありがとうございます。はい、あ、そうですね、確かに。大崎屋の。はい。はい、納品なら納酒を。納酒をしていただいて。これは食べ物ですよね。これ食べ物ですね。はい。ただ、こっちはデザインのね。デザイン。デザイナーですよね。そう、で、プロのデザイナーさんですから、はい。はい。ね、イラストとか漫画のイメージ強いですけど、デザイナーさんなんだと思うんですよ。可愛い女の子を描く日本酒の人と思ってました、ずっと。ああ。実は本業はこっちです。本業はデザイン。デザインで、なんだっけ、なんかの時に、コミティアかなんかの時に、そうなんかこう、苦しい時のデザインのこう、ペッてやり方みたいな、わかんないけど、そんなタイトルの出したらめっちゃウケた。これどこに出てるの？デザインの組み立て方。でもやっぱ社会とかなのかな、うん、こっちなんだよ。サイエンスじゃない。文学でもないもんね。うん、そうだね、そこだね。デザインって確か難しいね。うん、デザイン難しい。ほら、それこそ社会的なさ、デザインとかってなるとさ、また違う。こちらどう？これ俺ちょっと最近。なんですか？夢分析。夢分析。夢ばっかり出るから。うん、俺は夢占いって大好きでね。まあそれに近いよ、はい。まあ、ユング・フロイトの世界ですけど。はい。そでもね、深層心理みたいなやつ。完全に僕の守備範囲。そうだね。はい。俺でも本当夢占い、夢診断は結構好きで。ユングの話したら止まらないですからね。これはどこでしょう、文学に入れていいですか、文学、哲学。あ、じゃあそれでいきましょうか。まあ、もともとやっぱね、そういうものです、ね。系ですよね、はい、やっぱりね。はい。あ、来た、チンドリ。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 これ持ってる。はい。まあ、まさに珍しいもので。これもうなんかもう、これを買って飲んだっていう時点で勝ちだな、勝ちだね。確かにね。普通さ、だって普通何の用事もないのに、飲まないから、まずか。もうずっと探してる動画です。わざわざ飲もうと思わない。ずっと探してどうよ。気張って探してないとこ。出会わない。出会わない。出会わない。で、またさ、表通りじゃないところのさ、うこう、しょうもないこう自販機入ってた。ちょっとね、角曲がって行った先でもね、自販機見つけたら多分走ると思う。出ないと、ここまで集められない。っていうことで、これ食べ物ですね。これね。はい。お、次はあれですか、動物また。お、来た。動物。来た。サバンナ。サバンナ。さっきからね、千葉ジャンル。千葉ジャンル。千葉ジャンル。そう、千葉ジャンル。はい。チーター。こちら、はい、今後のフレンズ。
ボーフレンズ。ですね、こちら。同じくボーフレンズ。ンズはい、まあ、これはサーバルキャット。動物で。動物で。動物。千葉じゃないです。残念ながら千葉ができない。残念ながら千葉に、千葉ジャンルはちょっとできなさそうだ。次、これ俺めっちゃおすすめ。ああ、いいすね。めっちゃおすすめ。LCC。これはおすすめ、俺。これどこが作ってんだい？ウィークエンドヒーロー、そう。俺、うちらこれ初めてです。初めてじゃない？これ俺買う。空港ですね。空港、まあ、各空港の LCC ファンになる。そう。こう、ライターやるまで本州からほとんど出たことなかった。そうそうそう。なるほど、なんですね。そうですね。だって俺、あれだもん。この仕事するまで、一番、最北、日本行ったことのある最北が川越市だった。だから、俺ん家まで来たら突破ですよ。俺ん家、川越市よりちょい来たから。川越市の近く。そこまで近っ。俺の人生最北端は川越市だ。最南端どうだったんだっけ？最南端もすごい近いよ。和歌山だと思う。大阪から和歌山。最西端は西、うん、は広島。修学旅行。修学旅行。北が狭すぎる。だからそう、四国に初上陸したら仕事だった。そう、四国行ったことある。本州出たことなかったか。あの、一回だけパリに行ったのと、バングラディッシュに行ったことあるけど、日本の、普通さ、四国行ったことなくてさ、バングラディッシュ行ったことあるやついねえか。いないと思う、いないと思う。LCC。これプロでしょ、これ。これはいいですね、飛行機。有田美奈さん。これは俺買います。はい。ハンズで。はい。表紙もジェットスターのピーチです、ね。アルタミラなのか。LCC。今、苦境ですけどね。苦境ですけどね。はい、あの、これは、私の知り合いの飛行機の本の。これは、旅でいいですか？旅でいいんですか？旅でいいか。旅ですよね、はい。LCC のターミナルガイドですからね。はい。これは何でしょうか。有限の立山。立山。縦黒部アルペンルート最後。そうですね、立山。あ、けどこれも難しいな。写真集で行くか、旅で行くかね。ちょっといいですか？そう、これもすごいなと思った、ね。あ、トロリー、トロリーバスですね。トローリーですね。そうですね。旅かな。図書館です。トローリー。おー、ですね。はい。わ、はい、からない人は、はい、詳しくは水曜どうでしょう。はい、全部ご覧ください。ご覧ください。どっか見て、旅でお願いしたい。旅で、はい。旅で。で、こちら、何ですか、読むんですか、これ。何て読むの、これ。高、秋田内陸中。高、角の角。角ってなんていうの、洋角線。読めない。絶対ひらがなってある。読めない時ってある。俺ね、鉄オタだけど、こっちのジャンルじゃないからね。鉄オタなの。あ、一応、全トレーナー。全オタだから。全のオタクだったら違うっつって言うじゃん。なんで俺オタクじゃないよ。マニアだよ、マニア。好きなだけ。そうだね。そこのこだわりあるんだよ。そこのこだわり。まあ、これ鉄道でいいっすよ。鉄道で。はい。これも次も、これ俺大好きなんだよ。洋角線って言うだけです。洋角線。あ、そうか、洋山の、上杉洋山の洋だもんね。洋角線、そうです。はい。ありがとうございます。ウィキペディアです。はい、こちら。ああ、これもレールレールロード研究所。これもいいっすよ、ね。たまんないっすよね、これも、ね。はい、もっとこれでもわかるよね。これ男の子はちょっとグッとくるやつ、ね。グッとくるやつです。これは鉄道ですよね。はい、鉄道で。でもこれぜひ、続編作ってほしいです。続編作ってほしい。続編記号。キボンヌ。あ、いよいよ、ディープラーニングだ。これさ、なんかあの、なんだっけ、あれの時に、5月の時に、なんか謎の売れ方をした。謎の売れ方をした。これでも本当に、その、まあ、モザイク除去から学ぶっていうところがキャッチーだけど、本当に最先端のディープラーニングの話を、ガチで書いてるから、全然わかんない。全然わかんない。全然わかんないけど、つい買っちゃう。そう。でもすっごい、なんかね、面白そうな感じ。エンジニア見たら多分大好きなの。けど一応ちゃんとね、あの、基礎から教えてくれますか。そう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 。意外と、あの、興味あるけど分からないっていう人には、ぜひ、そうですね。読んでみてほしい本ですね。しかも、そう。しかもその人、同じ、こう、同じサークルさんで、普通にまた鉄道の本やってるっていう。日高本線、車なしで全駅回れるか。いや、本当だ。普通に。でも、これってどっち、旅です旅じゃん。これは旅旅じゃない。でも、鉄道なのかな。日高本線。電車の写真は。電車乗ってない。要するに、そもそもほら、電車が本数がないとか、いうところをどうやって回るかを、要するに車を使わずにってことは、レンタカーとかを使うんじゃなくて、バスとかそういうのを使っていったってことでしょ？ちなみに日高地方はね、あの、馬山地でも有名なので、そうですね、私はあの、大間さんを見に行った。ああ、いいですね、日高ね。あ、
副分岐、別の特殊な副分岐基本を計画中なのを楽しみにしてます。マジでマジで。頑張って頑張って。頑張ってください。あと、コシアンさん。ファンザで配信しようとしたら発禁になりました。モザイク除去。あ、モザイク除去だからダメなの。そういうことか。そのこと、単語が引っかかったんだ。でも今、モザイク除去ってすごいですよね。あのそうですか、中国の、のだかなんだか忘れたけど、そういう専用アプリがあって、かなり、あ、そうなんですね。要するに、こう、ここにあるものは何であるっていう、こう、想定をして、AI でやるってやつなんですけど。じゃあ、あれですね、アタック25ができなくなりますね。アタック25? あのね、そんな、多分、リアルタイムにはそこまでできないんじゃないかな。アタック25とか、あと、パネル、あの、象印の。ヒントでピント。あ、そうそう。16分間。てか、多分、もうね、年齢が。俺でギリつかない。だいぶ、多分見てるの。見てるの結構ね、おっさんおばちゃん多いから。だけど、俺悩むの。旅なのか。で、車なしで全駅訪問シリーズ、ボリューム1ってことは、その後もやるのかね。けど、やっぱり、あのどっちに響くかっていうとでもやっぱりそう、ね、鉄道に響く方のだと思うんですよ。全駅回るっていう、うん、そっか、旅好きな人がわざわざこれを回って行かないからね。大好きで鉄分補給だ。これそうか、鉄分だ。じゃあやっぱ鉄で行ってます。まあでも交通ってジャンルだから実は車でもいいんだけど、まあね、車でもなんでもそうって思ったらこうこっちも来るんですよ。これはフィニティテクノロジーがありますので配列の初期化からゲームの戦闘、静止画や動画作成までの。プログラム的なやつ。Python の基本的な。この人は多分 Python のプログラマーとしてプログラマーなんだよね。あの、コシアンさん見てるみたいだから、あの、お答えいただきたい。本業のプログラマーさんなんですよね。いや、それはそうでしょう、ね。もうそうでなきゃ書かない、ね。SE でしょ、これ、完全に。うわぁ、すげえ。何書いてるか全然わかんないけど、すげえ。俺も N88 ベーシックで止まってるからさ。こんにちは、Python は買ったけどね。これはテクノロジーでいいですよね。テクノロジーでいいと思いますね。はい。ね、これはもうガチボンですね。ガチボンですね。っていうところで。全部いっちゃいました。いっちゃいましたね。そうですね。今、あ、もう一個あった。あ、もう一個あった。これだ。ドン。ドン。で、たい焼き屋さんで働いています、まとめ。これ難しいんだよね。あれこれってさ、Twitter とかでもなんかあれ、出してたやつだっけ。そうそうそう。そうだと。それでいいんだよね。食べ物じゃないんだよね。食べ物じゃない。エピソードだから、エッセイとかのエッセイ漫画だよ。エッセイ漫画。じゃあ、これもこれは違うんじゃない、うん、美味しいですよ、これも。あ、けど、タイプ。これは違う。ネタ本だもんだって、これ、明らかに。食べ物食べ物じゃない。いや、やっぱエッセイでしょ。エッセイなのか、これ。コラムじゃん。ネタだもんね、これ。ギャグだよね。ネタっていうジャンルないからね。ネタとかギャグとかないからね。まあ、ここでいいんじゃないの、エッセイ。まあ、に入れとくか。同じ著者ということで。うん、まあ、これもそうだよね。働き屋さん。うん、働き屋さん、たい焼き屋さん。まあ、働き屋さんだと思うけど。働き屋さんね。まあ、これも、あの、最高だよ、たい焼き本。買った人がいるんですよ、ね。これ、あの、この人、俺初めて知ったのは、オスプレイっていう。あ、はいはいはい。オスのプレイとかで、オスプレイっていう、あの、ヘリ同士が BL やってるっていうやつを。あれ BL なんですか、うん、まあ BL っぽいこう行為をやってるギャグだよね。絶対ギャグだって。ジャンルはギャグ。あ、まあじゃあお笑いでいいの？お笑いじゃん。手帳萌えさんのとは違うけど。すげえな。この二人並べたら面白い。はい、そんなわけで、このジャンルに無理やり、何冊あったのかな ?300? 何十何冊わかんないです。まあ、400冊弱ぐらいありました。うん。400、じゃあ本で400冊。はい、400冊弱。やっちゃう。まだね、これ、あの、届いてないのと。そうですね、まだ届いてないのと、新刊が、はい、ちょっと、もうちょい増えるかな。はい、です。そんな、あの、感じで今、まとめてみましたが、ちょっと全体の感想を。な、今日の今日の。これ、これ、分けてみて、こう、どういうのが多い。まあ、いつもの面白いところにしますでもやっぱりその旅本がすごいこう多いというか、それは今回のちょっとなんか特徴かなという気もしますね。でも前回も多かった。こんなもんですよ。面白いところだと旅多い、うんうんうん。旅って今ってその固定の即売会ってそもそもないんだよね。あるあるある。あの、交通。オンリーの。あれ、交通なんとかじゃなかったっけ。いや、旅の確かあるんですよ。ある。うん、で、あの、あれなんですよね、旅本って、要するにめちゃめちゃ主観なわけです、結構。そうだね。ってなると、やっぱ商業出版やりづらいんですよね。まあ、確かにそう、あの、よっぽど有名な人とかじゃない限りはね。あと、それこそすごい珍しいところ。そうそうそう。けど、実際は自分たちに行く
のと一番近い感覚を持ってる人たちじゃないですか。あ、そうだね。だから実はそこにこそニーズがあるっていうので、こう同人誌が広まっていってるのもあるんだと思います、ね。旅行もだから一番わかりやすいのは珍しいとこ行ってるやつなんだよね、うん。それこそイランとかさ、あと前あったけどモンゴルとかさ。うん、でもやっぱりそのそれぞれの人のそれぞれの旅行記を見て楽しむって、特に今このねご時世だと、うん、なんか面白いのかなと思いましたけど。あとはあれだな、やっぱりだいぶなんか偏ってるなっていうのは思うな。ちょっと偏ってるね。まあ、旅チケットというオンリー即売会があると。うん、だからスポーツないでしょ。スポーツ今回ないね。今までは結構あったの、そこそこ箱根駅伝とか。そうそうそう、ああ、ありました。あと社会人野球。社会人野球とか。BC リーグ。あ、そうだ、BC リーグ。あと俺が買ったの、キャンプに行った。あ、そうそうそう。5月までにあったやつ。ありました、ありました、ありました、ありました。はい。今回スポーツがない。ないですね。あとは。ちょっとあの、モータースポーツのあの人、なんで送ってこないの。モータースポーツの人。あのホンダの本出したじゃないの。あ、出してよ。わかりやすいやつ。そうね。見てない。だからスポーツの見てたら反応ですね。ミリタリーが少なかったのもそうだし。そうですね。ちょっとだから映画とか特撮はもっとあるはずなの。もっとあるはず。あの特に特撮は前回だって5月の時にかなりあったもんな。ありましたね。で映画のだって批評本とかだってもっとあるはずだから、そこに多分我々がリーチできてないんだろうなっていうのは思うんだ。うん。そこ広がってくると、あと歴史も少ない。だから逆に言うと、それを踏まえて、その二次募集、その新刊募集の間に、そういうのをアピールするってのはありかも、うんうん。この辺が、ライバル少ないみたいな。うんうん、それはまあ今後の面白同人誌バザールの、というところも、ね、含めて、ちょっと一本釣りしていきたいですよね。そうですね。特に、ね、歴史はね、やりたいね。みんなこんなに送ってるとは思わなかったなとか、誰かが全然、ね、いや だと思います。なんか俺もっとみんな来るのかなと思ってたら意外と、そうそうそう、まあ、前回オンラインの時に2冊って縛っちゃったから、まあ今回はねそのイメージが多分あったんだと思うんだけど、ただまあやっぱりその並べる時に同じ人のばっかバーって並んでるよりはってのはもしかしたらあるんで、うん、それはハンズさんの判断だけど、うん、自分の本なかったら見逃したかな。ジャンル分けお疲れ様です。見逃したかな。どんな本か言ってくれれば、こちらに届いてる分は全部開けたはずなので、はい。あ、一部ちょっと、跳ねてるやつはあります。あ、そうですね。一部ちょっとね、微妙なものとかがあって。なんだっけ、書いてある本と違う本が入ってる。あ、そうですね。リストにある。リストのある本が入ってないやつ。はい。それがあったので、それはちょっと。トレンダーしないと。あ、放射線法も紹介しました。した。はい。そこにあります。サイエンスのとこにいます。サイエンスに入ってます。はい。放射線の。ああ、放射線の。これだってオンラインの時に、はい。オンラインで売れたからね。売れた本だもん、これ。はい。これいい本ですよ。はい。あ、ちょっとごめん。拡大をもう一回お願いします。これですね。はい。もう紹介済みです。もうだいぶ、だって番号早いでしょ。うん。184、185ですからね。はい。はい、これは、ガチなんだけども、ちゃんと分かりやすいね。そうそうそう。噛み砕いてくれてるというか。ディープラーニングほど。ディープラーニングのガチ中のガチだもん、ね。ぶっちぎってるから。そういう意味では。はい。はい。あ、見逃しました。ちょっと利用。な感じですかね。で、ちなみにここ、まあ今回は、東京ハンズ新宿店でのイベントに向けてということでお預かりしてるんですけど、これとは関係なく、全然誰でも参加できるということで、3月の28日、日曜日に、はい、この、ドラゴンさんが、元締めをやっておられる、この大崎で、ですね。そう、牛耳ってる大崎駅前で、はい、はい、やりますので、イベント。何回目なんですかね、ここでやるの。何回目ですかね、結局。いや、だって、プチだけで、10回ってね。違う、9回かな。9か8。だから、なんかすごい、うんうんうん、プチもキリがいい数字になる、うんうんうん、実は。要するに大崎も。そうそうそう。なんか、なんだかんだですよ。春夏やってたり。そうそうそう。春夏、2回、年2回やってるから。夏冬やってて。で、しかも、単独開催の大崎も2回やってますもんね。多分大崎が10回目ぐらいなんでね。うん。改札から徒歩2秒。そう、改札から徒歩2秒。多分日本一、改札から近い。近い。はい。今回3月28日のイベントって、今までのマックス超えたらどうする？一応スペースできるは広げられるんで、一応前回でギリギリまで行ったんだよね。あ、そうそうそう。あ、違い並べるの。あ、違い並べたんですけど、でも駅前使ってないんで、うん。駅前使えばもうちょっと並ぶのと、もっと多ければ反対側に伸ばすっていう方法もある。あとやっぱ今回は間隔を取らないといけないんですよね。そうですよね。そうすると。一応だからそのガイドラインの、抑えてる人数には達しないんで、
多分普通に参加できると思うし、はい、しかも外なんで、外だから、はい、あの換気の問題もない、まあ、はい、逆に雨の問題がある、雨の問題があります、はい、はい、そこはもうね、神の水、そう、神の水、神の水を知る、今までさ雨で一日やれなかったってことはないもんね、うん、中止ないですもんね、そう、通り雨があった、通り雨でなんか小一時間ちょっとみんなして、はいはいはい、あれよく逃げたよね、あれよく逃げた、あれだからちょっとちょい前からやったんだよね、来そうっていうのは、ね、そう、今日来るだろうっていう話はしてて、うん、そうそう、読み通りだった、想定してたからよかった、でしかもだから翌日からはあのそれに対する対処をちょっと内側に寄せて配置するとか、そういうのがいろいろできたから、どんどん我々もこうスキルが高まってるというか、あ、大崎の申し込みですか、大崎いつかな、2月入ってからかな、もうちょい、はい、2月入ってからだと思います、あ、大崎は新刊が出せる、お、おめでとうございます、おめでとうございます、あの多分、リュウちゃんが一番喜ぶ、あ、そうですね、はい、はい、あとあのスパンキーで一番頼む、あ、そうですね、はい、はい、もしかしたらこっそり買いに来るかもしれない、ああ、そう、そう、あの二人意外と同時に買ってます、そうなんです、そうそうそう、スパンキーはもう言わずと知れたナーフの本を、はい、もうナーフの本はあったら買う、ナーフのこっからここまで、ピッチャーカレー好きだ、そう、カレー好き、あと動物も好きな、動物好きだ、動物が動物しまう、何冊か持ってるんですよ、すでに、タヌキジもあるからうち、そう、タヌキジも、タヌキの本が多いね、タヌキ、二種類ぐらい持ってるはずだし、なるほどね。いやでも本当皆さんのねおかげで、はい、あのイベント楽しく、楽しくじゃないよ、大盛り上がりで楽しくなんだけど、さああとはこれをねどうやってどうやって売るかっていう、ね、どうやってこう、そうですね、売り方ですよね、はい、はい、そこは頑張って考えますね、でおそらくあのまあハンズさんも今まで売ったことがないものだから、はい、果たしてどうなるかわからないですけど、ちょっとハンズさんとね一緒にあの頭を知恵を絞ってやっていきたいと思いますが、あのぜひお願いなのは私たちの方も買っていただきたいと、というのはもうあの大崎は別ですけど、あのハンズでのイベントに関しては、ほぼは僕らただ働きなので、ぜひあの応援する意味でも僕らの本を買ってください。で、持ってるという方、友達にあげるようにです、ね、はい、あとは保存用に、共用、はい、買ってください。はい、まあ、それから直接お金持ってきていただいてもね、結構です。次回ね、はい、募金。たぬき島覗けるのを楽しみにしていますというコメントをいただいて。はい、タヌキ島のここだけだから。今回ちょっと、あれ、わかんないよ。いや、まず注目してないところよ、まあ、タヌキにね、うん、あ。動物いっぱいあるな、ぐらいしか思ってないと思う。まあ、ちょっとタヌキはね、すごいよ、ね。けど、それで言うと、前回のその秋やったやつあるじゃないですか。はいはい、去年の秋。たまたまランダムでやったのに、うん、タヌキの本が並んでたんですよ。本当にあれランダムだからね。乱数でやってるんだ。そう、本当にランダムなのに、タヌキ本の出展者が並んでて。引き合ったんだね。本当にタヌキサークルが、タヌキ島ができてたんだよ。だって2個しかなかったでしょ、前回。2個しかなかったら、タヌキ本が並んだ。そう、並んだ。すごかった。それ確率数列し、あの、計算したらえらいことね。200何十サークルを順列組み合わせでやってとかってことでしょ、確率で言ったら。えらいことだよね。すごいね。タヌキだけでこんだけ盛り上がれるって。いくつだろう ?200×、まあ、200×200 ぐらいってことでしょ、多分、4万分の1ぐらいの確率だと思うんだよね。すごい確率。というわけで、はい、というわけで皆さん長々らくお世話になりましたが、お疲れ様でした。また次の展開は、そうですね、またお知らせを告知いたします、はい、ですいません、あの今日は本来はオモバザー情報局という新しい、チャンネルの方で配信する予定が、まあ初版のトラブルがありまして、私の個人アカウントから配信をしています。なので、概要欄にある、概要欄こっちかな、概要欄にあるオモバザ情報局のぜひチャンネル登録をお願いします。そちらの方でね、あの本のレビューとかもどんどん出していきますので、はい、ぜひ、そちらを拡散に使っていただければなと思っております。で、あの暇の方はついでにね、私のチャンネルの登録だけしていただくと助かります。ちゃんと見てあげてください。いや、見なくていいです。登録者が欲しいの。いや、失礼だから。ちゃんと見てください。はい、面白いのやってますから、ね、見てください。はい、ではそんな感じで、はい、あのここ大崎からお送りいたしました、はい、あの皆さんぜひね、今後の展開注目していただいて、まずは、はい、3月の22から29のですね、はい、はい、東急ハンズのイベント、それから3月の28、出展者の方見てる方多いと思うんですけど、うん、次の展開としてはいよいよ本を集める段階になる。そうですね、もうだから新刊の応募と本を集める段階と、で多分集めるのは一括になると思うので、で多分梱包とかしてもらっておかなきゃいけなくなるから、はい、早めな展開になりますよね。はい、こんな感じで、はい、はい、どうぞ。そうだけで、長らく、もう最後の最後までまだ30人以上。ね、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。あの、今後のね、我々の展開にもご期待ください。で、皆さんとね、一緒に作っていくイベントですので、ぜひあの、皆さんも日々、はい、オモバザなんだっけ、ハンズ、はい、あの、タグとかでですね、どんどん盛り上げていただければと思っております。そして皆さん、
いい本作ってください。そうですね、こんな状況ですけど、僕ら頑張って売り場作りますので、はい、皆さんが本を作っていただかないと、このイベントは成立しないですからね、はいはい。はい。ぜひともよろしくお願いします。人種バズールはみんなのイベント。そうです。みんなのイベントです。はい、よろしくお願いします。それでは、大崎から、はい、お送りいたしました。それではまたどこかでお会いしましょう。さよなら。お疲れ様でした。お疲れ様。納品数悩む。納品数は決まってます。はい。あ、気持ちよ、上限がね。上限が決まってます。はい。はい。はい、じゃあライブ配信終了。ポチッ。